土地っていくらになるの？そう言ってちらちらと私の様子を伺う夫。父の遺産である100坪の土地の値段が気になるようだ。私は嫌な予感がして嘘の金額を教えた。500万くらいだよ。すると翌日、義母が土産を持って家にやってきた。一体何の話だろうか。すぐにその土地を売って、私たちにお金を納めなさい。ありえないことを言い出した義母。私は絶対に言いなりにはならないと固く決意した。私の名前はのぞみ、38歳の主婦だ。夫の正人とは結婚して10年が経つ。私たちの間には舞という7歳の娘がおり、現在は家族3人でアパートで暮らしている。夫に対して不満は多々あるが、それでも娘のことを考えると親は揃っていた方がいいし、何より今後の学費などのことを考えると、やはり夫の収入に頼らざるを得ない。私もパートで働いてはいるが、生活は安定しているとは言えず、ストレスは一定以上かかっている日々だ。最初は幸せな結婚生活を送っていたのに、ある頃からか夫婦ではなく娘の母と父として一緒に暮らしている感覚に変わった気がする。夫は営業職に就いているのだが、未だに出世ができず給料は一向に上がらない。だが長年働いているからか、プライドだけは高くなっていくようで、私には口を出されたくないようだ。俺の仕事に意見してくんじゃねえよ。お前は誰のおかげで飯が食えてると思ってるんだ。俺がいなきゃ、お前も舞も生活ができないんだからな。ちょっとでも私が夫に何か言おうものなら、そうやって暴言を吐いてくる。結婚当初は優しかった夫は、月日が経つにつれてそのように態度がひどくなっていった。結婚したら家庭に入ってほしいと言って私に専業主婦になるようにお願いしてきたのに、数年後には、お前も少しは働いて家計を支えろ。と言ってくる始末。付き合っていた頃は、かっこよくて優しい人だと思っていたのに、結婚してからこうも変わるとは思わなかった。おそらく、夫自身も出世できないことでイライラしているのだろう。だがそれを私に当たられても困るし、出世してくれないことも困る。かといって、夫と離婚して娘を一人で育てていけるほどの財力は私にはない。そのため、仕方なく私は夫との結婚生活を続けていた。幸い娘はとてもいい子で、自ら勉強などを頑張っている。お母さん、今日テストで満点取れたよ。あら、すごいわね。私は娘が頑張った時は、よく褒めてあげるようにしている。だが夫はというと、全くの無関心で娘のことを褒めてはくれない。お父さん、今日テストで満点取ったよ。まあ、小学1年生のテストなんて簡単すぎて満点が当たり前だろ。夫は冷たくそう言って娘を突き放していた。ちょっと、そんな言い方はないじゃない。私たちにとっては簡単でも、実際の1年生の子にとっては習った範囲内でのちゃんとしたテストなんだから、頑張らないと満点は取れないでしょ。あ、何突っかかってきてるんだよ。俺は仕事で疲れてるんだよ。めんどくさいことで、いちいち話しかけてくるんじゃねえ。さっさと飯と酒を用意しろ。夫はそうやって自分勝手に切れる。そういう日々が続いていくので、ついに娘も自分から夫に話しかけることをしなくなった。夫は自分がいかに父親として、ひどい態度をとっているのか分かっておらず、晩ご飯を食べて酒をたくさん飲んで上機嫌でテレビを占領した。娘がせっかく見たいバラエティ番組があっても、夫がリモコンを握ってしまうので、娘はいつも見たいテレビを見ることができない。私が注意しようものなら、お酒の入ってる状態の夫は先ほど以上に感情的になるので、手がつけられなくなる。手を挙げてくることはないのだが、大声で怒鳴るのでこっちが参ってしまう。
そのため私も娘も夫が帰ってくると、基本的に関わらないようにした。一緒にお風呂に入って長い時間お話をしたり、娘の部屋で私のスマホで YouTube の動画を見たりして時間を潰した。だがたまに夫は自分が避けられていると感じて、めんどくさく絡んでくる。何の動画を見てるんだ？そう言って勝手に娘の部屋に入ってくる夫。私も娘も一気にテンションが落ちる。何って子供向けのアニメ番組よ。面白いのか？ええ、面白いわよ。どれどれ？そう言って私からスマホを奪い取る夫。夫が一人で見てしまっては意味がないじゃないか。夫は数分ほど動画を見ると、なんだつまんないじゃんと言って私にスマホを返して部屋を出ていく。せっかく親子で楽しい時間を過ごしていたのに、夫のせいで台無しだ。そんな風に、私と娘は夫に対して苦手意識をかなり持っていた。とりあえずは夫と適度に距離を保ちつつ、娘がちゃんと成長してくれればいいと思っていたのだが、その他にも私たちを悩ませる存在がいた。それは義両親だ。義両親は私が呼んでもいないのに、勝手に家にやってくることがあった。彼ら曰く、夫に許可をもらっているそうだ。だが私は聞いていないので、いつもアポなしで来られているようなものだ。いや、暑いわね。のぞみさん、さっさと冷たい飲み物を出してちょうだい。私はアイスコーヒーでいいわ。私はアイスの紅茶にしてもらおう。そんなこといきなり言われても、常備なんてしていない。すいませんが、冷たいのは緑茶くらいしかないです。私がそう言うと義両親は目を見開いて怒り出す。はあ、どうしてそうやって準備が悪いわけ？まったくだ。客を招き入れる心構えというのができていない。そんなこと言われましても、私はお母さんたちが来るなんて一言も聞いてませんので。私たちはちゃんとマサトに確認したわよ。マサトさんからお母さんたちが来るって聞いてないんです。息子のせいにするっていうのか。本当に生意気な嫁ね。一体誰のおかげでご飯が食べられていると思ってるのかしら。義母も夫と同じことを言ってきた。そうやってマウントを取りまくって何が楽しいのだろうか。義両親に育てられたから、夫の言動も高圧的でモラハラのようなものが多いのだろう。ほら、早く買ってこいよ。え、じゃないだろ。アイスコーヒーとアイスティーだ。ついでにケーキも買ってきてちょうだい。さっさと行け。そうやって私に命令をしてくる義両親。私は仕方なく娘を連れてスーパーに行って、義両親が望んだものを買ってきた。そして家に着くと、出かけていた夫がすでに帰っていた。夫は私を見かけるなり、すぐに責め立ててきた。おい、なんで母さんたちを放って買い物になんか行ってるんだよ。ちゃんともてなせよな。本当に使えない嫁だな。そうやって罵倒してくる夫。あんたが前もって教えておいてくれればよかったんだろうが。そうやって思っても言い返すだけで面倒なことになるので、私は適当にスルーをして飲み物とケーキを義両親の前に出した。すると夫がまたしても私に突っかかってきた。おい、俺の分はないのかよ。それはあなたが帰ってくるって聞いてなかったから。はあ？普通はそういうの関係なく、夫の分も買ってくるもんだろうが。一体何を考えてんだよ。そうやって私を怒鳴りつける夫。なんだよ、シュークリームがあるじゃねえか。あ、それは舞のよ。そんなもん、俺が優先に決まってるだろうが。あ、ちょっと。そう言って夫は勝手にシュークリームを食べ始めた。本当に気が利かない嫁ね。マサトがかわいそうだな。
義両親も私の悪口を言いながらケーキを食べている。娘は自分のシュークリームを食べられて泣きそうになっていた。舞、ごめんね。後でまた新しいの買ってあげるからね。私はそう言いながら心の中で夫と義両親を恨んだ。本当に夫と義両親と関わるとストレスがかかる。私はいつか絶対に出て行ってやると心に誓いながらも、娘を連れて出て行くことはできそうになくて、絶望していた。きっと離婚しても、夫と義両親は養育費を支払いたくないからなどの理由で、娘の親権を取ろうとしてくるだろう。娘を育てる気なんてないくせに、そういうところは抜かりなくやってきそうだ。だから私が娘を連れて行くには、それなりに資産や稼ぎがあることを証明しなければならなかった。だが夫は私にパートで働かせてはいるが、子育てや家事の質を落とさせないように正社員として働かせてくれない。夫の給料が高いわけではないが、たかだかパート勤務では夫の収入には勝てない。夫もそれが分かっていて、私が離婚という選択肢を取れないから、横暴な態度を当たり前のように取ってくるのだ。だがそんな中、予想していなかったことが起きた。父がですか？それは病院からの電話で、父が倒れたというのだ。私はすぐに病院へと向かった。父は一命は取り留めたものの、かなり危険な状態だった。そのまま入院となって手術も行ったのだが、容体はどんどん悪化していき、父は息を引き取ってしまった。私の母は数年前に病によって亡くなっている。そのため、一人っ子の私にとっては父だけが唯一の身内だった。父を失った悲しみはとても大きかった。葬儀を終えても、私の心にぽっかりと大きな穴が開いたような感じがした。だが義実家の人たちは、私のことを容赦なく追い込んでいった。相変わらず夫は理不尽にキレるし、義両親は頻繁に家にやってきては私を罵る。精神的におかしくなってしまいそうだった時、私に弁護士から電話がかかってきた。それは父が遺言書を預けていた弁護士さんだそうだ。遺産などについての話があるとのことで、私は時間がある時に話を聞きに行った。主に父から相続する遺産についての話だったのだが、その中に私が知らない土地があった。父は実は、友人からこの辺の土地は将来的に値が上がると言われて、100坪ほどの土地を購入して持っていたらしい。そのような話を聞いたことは一切なかったので驚いた。弁護士からは相続をするかどうかは、私の意思で決められると言われたので、少し考えさせてもらうことにした。土地だけ持っていても家を建てるお金はないし、持て余してしまいそうだ。すぐ売ったところで、ちゃんとお金になるのかわからない。そうやって、どうしようか考えながら数日間過ごしていたのだが、ある日油断していて夫に遺産相続についての書類を見られてしまった。へえ、土地を相続するんだ。別にまだ相続するとは決まってないわ。なんだよ、もったいないな。土地っていくらになるの？そう言ってチラチラと私の様子を伺う夫。父の遺産である100坪の土地の値段が気になるようだ。私は嫌な予感がして嘘の金額を教えた。500万くらいだよ。土地の値段がいくらになるのかは知らなかったが、それくらいの値段を言っていれば、別に夫は興味を持たないだろうと思った。あまり低すぎる額を言っても嘘をついていると思われそうだし、高すぎたら金にしてよこせとか言われそうだ。だから可もなく不可もない金額を言った。夫はふーんと言って、それ以上は何も聞いては来なかった。すると翌日、義母が土産を持って家にやってきた。のぞみさん、話があるの。ちょっといいかしら。洋菓子を買ってきたから、これでも食べながら話しましょう。一体何の話だろうか。
あの義母が土産を持ってくるなんて珍しい。コーヒーを用意して洋菓子を食べながら義母の言葉を待っていると、義母が口を開いた。すぐにその土地を売って、私たちにお金を納めなさい。どういうことですか？聞いたわよ。遺産で相続する土地があって500万ほどの値打ちだそうね。まあ大した土地じゃないだろうから仕方ないけど、それをあなたが持ってても意味がないわ。それはどういう意味でしょうか？私たちが有効的な使い方をすると言ってるのよ。今度実家をリフォームして、マサトも呼んで一緒に暮らそうと思っているの。そんなの聞いてないですよ。あなたに事前に話す必要なんてないでしょ。マサトが一家の大黒柱で、あなたはマサトについていくだけなんだから。それでその500万をリフォームの資金に充てようと思ってるの。ありえないことを言い出した義母。どうして私の父が私に残してくれたものを、そんなことのために使わなければいけないのだろうか。私は絶対に言いなりにはならないと固く決意した。だが父の土地についてしっかりと調べる必要があるので、私は一度考えさせてほしいと言った。すると義母はため息をつきながら、私に冷たい視線を向けてきた。あなた、話聞いてた。あなたに決定権はないのよ。すぐに土地を売ってお金にしなさい。そしてそのお金を私たちに渡すのよ。そんなことを言ってきた義母。これはもう、私も覚悟を決めなければダメだ。いい加減にしてください。まだ遺産は相続してませんし、相続しても私のお金であってあなたたちのものではありません。ましてや実家をリフォームして、お母さんたちと同居ですか？信じられません。そんなことをするくらいなら娘を連れて出て行きます。私がそう言うと義母が顔を真っ赤にして怒った。あんたね、そんな態度をとっていいと思ってるの？あんたの考えはよーくわかったわ。主人とマサトにもこの話はするからね。あんたの人生も終わったわね。そう言って義母は家を後にした。そしてその日の夜、鬼の形相で夫が帰ってきた。おい、お前何母さんに生意気な口を聞いてんだよ。いい加減にしろよな。たかだか500万ぽっちで、お前は路頭に迷う人生を送るのか。一応私はパートで働いてるから、路頭に迷うことはないわよ。そんなんで娘まで育てられるわけないだろ。シフトを増やしたり掛け持ちで働けばいいわ。そうかよ。そこまで俺と離婚したいって言うなら離婚してやるよ。はした金にこだわって、人生の選択を誤った女として一生笑ってやるからな。どうぞご勝手に。そういうことを話す相手がいるならばだけど。どういう意味だよ。だってあなた、会社で一番出世が遅れてるんでしょ。そんな人が自分の元妻をバカにしても、周りはお前はどうなんだよって心の中で思うんじゃないかしら。あるいは、そもそも話をまともに聞いてすらくれないんじゃない？私がそう言うと、夫は顔を真っ赤にして怒った。ふざけんな。お前ごときが俺をバカにするんじゃねえ。今すぐに離婚してやるよ。後悔したって知らねえからな。そう言って夫はいつの間に用意していたのか、引き出しから離婚届を取り出して私に突きつけてきた。俺のサインはもう書き終わってるから、お前の分を書け。母さんにスムーズに行くように用意しておけってアドバイスは当たりだったな。書き終えたらすぐに荷物をまとめて出て行けよ。作戦通りだ。プライドの高い夫は少し挑発すればすぐに乗っかってくる。私は離婚届を持って荷物をまとめ、そして娘を連れて家を飛び出した。私はすぐに役所に離婚届を提出した。これでやっと自由だ。あのめんどくさい夫から解放されたんだ。私は嬉しくて仕方がなかった。そしてとりあえずビジネスホテルに泊まりながら今後について考えた。
まずあの土地がいくらくらいなのかを知る必要がある。私はすぐにネットでやり方を調べて、土地価格の相場を確認した。そこで見た情報に私は腰が抜けそうになった。なんと3億もの価値がついていたのだ。あまりに大きすぎる金額に私は想像が追いつかなかった。そして仮に相続した場合のことを考えた。税金などいろいろな部分は大丈夫なのだろうか。その辺が心配だったので、私は弁護士に相談をした。すると相続をしたら税金がかなりかかるそうだが、すぐに売ってしまって、現金を確保してしまえば結果的にプラスのお金が手元に残るとのこと。その金額はなんと1億ほどだそうだ。私はすぐに父の土地を相続して売りに出した。ありえないほどの高値がついているので、すぐに購入者が現れた。そして私は驚きの額のお金を手に入れた。それから私はすぐに娘と暮らすための部屋を借りた。仕事も家の近くで探し、無事に就職先が決まった。朝から夕方までの時間帯の勤務なので、娘と触れ合う時間も十分に確保することができた。そんな中、元夫から連絡が来た。おい、最近元気でやっているか？一体何の用ですか？おいおい、敬語はないだろ。仮にも一度は結婚した仲なんだから。その結婚をなかったことにしたいくらいだ。そして元夫はこんなことを言い出した。お前をまた家政婦として雇ってもいいぞ。ただし、俺に逆らったらすぐに追い出すからな。言われた通りに家事をやればいい。どうだ？今までどうせ貧しい生活を送ってたんだろ。だが俺は優しいから救ってやるよ。そんなことを言ってきた元夫。私は笑いをこらえるのに必死だった。あなたって本当におめでたい人なのね。なんだよ。何がおかしいんだよ。まあ、とりあえず私があなたのところに戻る必要はないってこと。私が相続したお父さんの土地は1億を超える値打ちがあったの。は？それで売って税金などを支払っても相当な額が手元に残ったわ。今はちゃんと契約社員としても働けているし、あなたのところに戻るメリットすらないの。嘘だろ。元夫は驚いて絶句していた。ふざけんな。すぐに俺に金をよこせ。今どこに住んでるんだ？会いに行くから待ってろ。そんなの話すわけないじゃない。ああ、でも都内のタワマンを調べれば見つかるかもね。私はそうやって嘘の情報を教えてやった。本当は東京にすらおらず、父の仲のいい友人がいる地方の都市だ。私は父の友人の家の近くの賃貸マンションで暮らし、そこで仕事も紹介してもらえた。現在は事務の仕事をしながら、娘と2人で仲良く楽しい生活を送っている。ちなみに元夫についてだが、都内のあらゆるタワマンを調べ尽くして私を探していたらしい。接近禁止令などを出しておいたので、すぐに警察は動いてくれたようだ。元夫はあまりにもいろんなタワマンの敷地内をうろうろしすぎたため、不審者として通報されて警察に連れて行かれたらしい。しかもその時の様子を職場の人に偶然見られてしまったらしく、職場内では裏でバカにされまくりで居場所が一切ないそうだ。プライドの高い元夫は、そうやって笑われながら仕事をするのが耐えきれなかったそうで、とうとう仕事を辞めてしまったらしい。元夫の稼ぎを当てにしていた元木両親は、リフォーム代をローンにしていたそうなのだが、元夫がニートになってしまったせいで、再び働きに出たそうだ。だがその時に元義父は腰をやってしまい、入院が必要な状態になった。元義母はニートの息子に、治療費のかかる夫のことを支えなければならなくなり、パニック状態になっているんだとか。元夫から、そういった現状に苦しんでいる旨と復縁をしたいというメールが届いていたが、私は全部無視をしている。
そして今は仕事に一生懸命に打ち込みながら、娘と楽しい日々を送っている。これからも、娘のために私は全力で生きていこうと思う。お嫁は荷物を持って出て行け。義母はそう言って、私を追い出そうとしてきた。きっと私が誤ってここにいさせてほしいと、泣いて懇願するとでも思っているのだろう。勝ち誇った顔をする義母に、私は満面の笑みでこう返した。了解です。それから数日後、引っ越し業者がやってきて次々と私の荷物を運んでいった。お願い。今すぐ帰ってきて。義母は慌てた様子で私にそう言ってきたが、私は冷たく義母を突き放した。残念ですが、私を怒らせたお母さんがいけないんですよ。私の名前はのぞみ、32歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して2年が経つ。私たちの出会いのきっかけは野球だった。プロ野球を見ることが好きだった私は、上司や同僚の野球好きの人たちと仕事後に野球の試合を見に行くことが多かった。そしてある日、いつものようにみんなでスタジアムで野球の試合を見ていると、上司に声をかけてきた男性がいた。それが正人だ。どうやら上司とは同じ大学の先輩後輩の関係のようで、上司は、お前も一緒に飲みに行こうと、試合後の飲み会に誘っていた。そこで私と彼は初めて話をした。その時にすごく意気投合して、また帰る方向が同じだったので、一緒に帰りながら私たちは連絡先を交換した。それから彼が連絡をくれるようになり、仕事後に飲みに行ったり、食事に行ったりするようになった。休みの日にも二人で遊びに行くようになって、私たちの距離が縮まっていった。そして彼から告白をされて私たちは付き合うことに。彼との交際は順調に進んでいき、2年ほどお付き合いをした後に私たちは結婚することになった。彼はとても頼りがいがあるし、仕事にも一生懸命で誠実だし、私はこのような素敵な男性と結婚することになってとても嬉しかった。結婚が決まったことを上司に報告すると、とても驚いていたがすごく嬉しそうにしていた。あいつは本当に性格が良くて、男らしさもある。絶対にのぞみさんを幸せにしてくれるだろう。上司から太鼓判を押されていた通り、夫との新婚生活はすごく幸せだった。私のことをとても大事にしてくれるし、家事もちゃんと分担してくれる。私が残業で疲れている時は、自分が担当の日じゃなくても料理を作って待っていてくれるし、掃除や洗濯も積極的にやってくれる。休日も一緒に出かけようと言ってくれて、いろんなところに観光をしに行って楽しい時間を過ごせている。そうやって私たちは幸せな結婚生活を送っていた。2年という月日が経っても、本当にこの人と結婚してよかったなと思えるほど毎日幸せだ。そんな中、まさかの出来事が起きた。夫が単身赴任をすることになってしまったのだ。アメリカに1年間行くことになったんだよね。アメリカ。夫は真面目にコツコツ仕事に取り組んできたことが認められ、海外赴任が決まったのだ。それは夫にとって夢の一つでもあった。今までずっと英語を独学で勉強していたのを、私は隣で見てきた。だから夫の海外赴任が決まって、嬉しい気持ちもあった。だが私も私で仕事には一生懸命に取り組んでいて、やりたいと思っていたプロジェクトへの参加している最中だった。夫の単身赴任は1年間だし、私はついていくことはせず遠距離で我慢することにした。本当にごめんな。1年間頑張って、悔いのないように結果を残してくるから。私も成長した姿を見せられるようにいろいろと頑張るね。1年も会えないのは寂しかったが、それでもお互いがそれぞれ自分のことに集中する時期なんだと言い聞かせることにした。
だがそんな中で、さらに思いがけないことが起きた。妊娠ですか？3ヶ月ですね。おめでとうございます。なんと、私が妊娠をしていることが判明したのだ。夫に話すと、もちろん夫もとても驚いていた。俺たちの子供が生まれるのか。とっても嬉しいな。そうだね。でもマサトはもうすぐ海外赴任だよね。そうだった。来月には行かないといけないんだった。夫は単身赴任のことを思い出して、ちょっと落ち込んでいた。でも、のぞみを一人にしておくわけにはいかないよな。確かに、私も初めての出産を一人で迎えるのは不安がないわけではない。だが、夫の夢の邪魔はしたくなかった。大丈夫だよ。私一人でもなんとかなるから。そうやって強がってみたが、夫にはすぐに見破られてしまった。そうやって無理しちゃダメだよ。何かいい方法がないか考えないと。そう言って少し夫は考え込んだ後、このような提案をしてきた。出産まで俺の実家に行って、母さんにサポートしてもらうのはどうかな。私の親はもうすでに他界していた。一人っ子だった私が頼れるのは義母しかいない状況だった。夫もそれを分かっているから義母との同居を進めてきたのだろう。でも、お母さんに迷惑じゃない？大丈夫だよ。母さんも父さんを数年前に亡くしてから、一人で暮らすのは寂しいと思っているだろうから、のぞみと一緒に過ごすことで母さんもメリットがあるんだよ。そっか。私もありがたいわ。もし可能なら同居をお願いしたいわ。私がそう言うと、夫はすぐに義母に電話をしていた。そして同居の承諾が得られたので、私は荷物をまとめて義実家へ。お母さん、今日からよろしくお願いします。よろしくね。それにしても、マサトが海外に行ってしまうなんて悲しいわ。まあただの単身赴任だし、1年間だけだから。それでも一人息子と1年も会えないなんて寂しいわよ。私も義母と同じ気持ちだった。夫と会えなくなる期間があるのはとても寂しい。だが次に会う時はお腹の中の子も生まれてきているだろう。その時に何の問題もなく夫に子供に会わせてあげられるようにしないと。それから私と義母は夫を空港にまで見送った。マサト、寂しいわ。母さん何泣いてるんだよ。だって寂しいんだもの。涙を流しながらそうやって言う義母。夫は笑いながら義母の肩を叩いていた。1年なんてあっという間だから。のぞみのことを母さんに任せようとしたのに、これじゃあのぞみに母さんのことを任せることになりそうだな。涙あり笑いありで夫の見送りは終了した。それから私と義母は義実家に戻った。だがこれから地獄のような日々が待っているとは私は思いもしなかった。それは夫が海外に行った翌日のこと。お母さん、おはようございます。私は朝7時に目が覚め、居間に行って義母に挨拶をした。すると義母が鬼の形相で私のことを睨みつけてきたのだ。私よりも遅く起きてくるなんていいご身分ね。普通、嫁は姑よりも早く起きて朝ごはんも作っておくべきでしょ。あなた、自分がお客さんだとでも思ってるの？ごめんなさい。私は義母の勢いに押され、慌てて朝食を用意した。まったく、あなたが気が利かない嫁だってことがよくわかったわ。義母はため息をつきながら朝食を食べていた。私はその間に身支度をして仕事に行く準備をした。それじゃあお母さん、私仕事に行ってきます。私がそう言うと、義母は目を見開いた。何を言ってるのよ。あなたはこのまま家事をするのよ。いや、
でも私働いていますし。妊娠してるんだから、さっさと産休を取りなさい。そんな。義母は私に仕事を休んで家にいろと命じてきた。だがそれは、私の体調を気遣っているわけではない。家事を私に全部やらせるためだ。しかし、すぐに休みが取れるわけない。そんなことをしたら、会社にものすごく迷惑がかかってしまう。申し訳ないですが、今日は無理ですよ。私はそう言って無理やり会社に行った。だがその日家に帰ってくると、まさかのことが起きた。なんと義母は、義実家の家の鍵にチェーンをかけていたのだ。鍵を開けたのにチェーンのせいで私は入れなかった。私はピンポンを何度か押すが、義母は全然反応してくれない。お母さん、開けてください。どうしてチェーンをかけてるんですか？私がそうやって叫んで、ようやく義母はやってきた。あなたがいけないのよ。私のことを軽んじてるでしょ。そんなことありません。だったら今日は会社には行かずに、家事をやっていたはずよ。そんな。義母は私が義母の言葉を無視して会社に行ったことが、相当気に入らなかったようだ。そして義母はそのまま居間の方に行ってしまい、私を家の中に入れてくれなかった。この時は義実家で一時的に同居するからと、すでに夫と住んでいた部屋は解約していた。だから、私には帰る場所がないのだ。私はとても焦った。仕方なくビジネスホテルに泊まり、翌日はホテルから職場に行った。そして仕事後に義実家に帰った。今回は家の中に入れてもらえたのだが、義母は私にすぐに産休に入るように言ってきた。もし産休を取らなかったら、もう二度と家の中に入れないからね。義母はきっと本気だろう。夫もいなくて、これから出産までどれだけ体調が悪くなるかわからない状態で、一人きりになるのは怖かった。だから私は会社にお願いをして、早めに産休を取らせてもらった。だが義母は私が産休を取って家に日中もいるようになると、家事のすべてを押し付けてきた。ちょっと、まだ掃除が終わらないの。こののろまが。ごめんなさい。この頃にはお腹も少しずつ大きくなっていて、私は思うように体を動かせなくなっていた。それなのに、義母は私に家事を押し付けてきた。そして他にもいろいろと命じてきた。この冷蔵庫だいぶ古くなってきたから、買い替えてちょうだい。私がですか？何よ、嫌なら出て行ってちょうだい。義母は私が一人だと不安で困るということが分かっているようで、ことあるごとに出て行かせることを脅しにして、私に最新の家電やら高い家具を買わせた。そして満足そうに快適に過ごす義母。私はそれを横目に、重い体に鞭を打って家事をさせられるのだった。こんな状態で果たして、ちゃんと子供が産めるのだろうか。私はものすごく不安になった。そんな中、私は急にものすごく体調が悪くなって病院に行った。すると医師から体に負担をかけすぎていると言われてしまった。そして医師に家での状況を説明すると、今すぐ家を出た方がいいと言われた。だが私には頼れる身内はいない。医師は困っていたが、友人でも親戚でも、一時的に家に泊めさせてくれる人はいないかと聞いてきた。そう言われて、私は誰かいないか必死で考えた。そういえば、その時に私は母方のおばのことを思い出した。おばは仕事をバリバリこなすキャリアウーマンで、現在も独身だ。そして母が亡くなった時に、何かあったら連絡をしてねと私に言ってくれていた。私はそれを思い出して、数年ぶりにおばに連絡をしてみた。おばは嬉しそうに電話に出てくれて、それからすぐにカフェで直接会って私たちは話をした。
そんな状態だったなんて。いつでも頼ってって言ったのに、気づかずにいてごめんね。私こそ全然連絡をしないでいてごめんなさい。おばはすぐに自分の家に来るように言ってくれた。私はおばの言葉に甘えて、しばらく居候させてもらうことにした。その日、私が義実家に帰宅すると、義母が鬼の形相で私を睨みつけた。どこに行ってたの？病院に行くって伝えたと思うのですが。それにしては遅すぎるわ。どこかで遊んでたんでしょ。家事もしないで仮病で遊ぶなんて最低な嫁ね。このお嫁は荷物を持って出て行け。義母はそう言って私を追い出そうとしてきた。きっと私が誤ってここにいさせてほしいと、泣いて懇願するとでも思っているのだろう。だがちょうどいい。義母の方から追い出してくれるのはむしろありがたい。勝ち誇った顔をする義母に、私は満面の笑みでこう返した。了解です。義母は私が承諾したので驚いていた。あなた、わかってるの？この家を追い出されたら一人なのよ。なんとかなります。お母さんと一緒にこのまま暮らしている方が、私とお腹の子に危険が及びますから。勝手にしなさい。義母は顔を真っ赤にして怒っていた。泣いて戻ってきたいって懇願しても許さないからね。そんなことするわけないだろう。私はすぐに引っ越し業者に電話をして荷物をまとめた。おばにも思っていたよりも早く引っ越すことになると報告した。それから数日後、引っ越し業者がやってきて次々と私の荷物を運んでいった。ちょっと何をしてるの？引っ越し業者が家電や家具をどんどん運んでいくので、義母はものすごく慌てていた。お母さん、邪魔しないでください。だって、この人たちったら私のものを。何言ってるんですか？私に買わせたんですから、全部私のものですよ。そんな。それじゃあ、私はこれからどうすればいいの？冷蔵庫も電子レンジも洗濯機もないじゃない。自分で新しいのを買ってください。ふざけないで。こんなの許さないわよ。マサトに言いつけてやるんだから。勝手にどうぞ。言っておきますが、マサトさんにも今までのお母さんからの嫁いびりのこと伝えてますから。そしたら、ものすごく怒っていましたよ。仕送りもやめるそうです。嘘でしょ。あの子からの仕送りがなくなったら、私生きていけないわ。そう言って顔を青くする義母。引っ越し業者が荷物をトラックに積み終えたので、私は気にせずに義実家を出た。すると義母も家を飛び出してきた。お願い。今すぐ帰ってきて。謝るから。仲直りしましょう。そしたら家具や家電をまたこの家に戻せるし、マサトも仕送りを再開してくれるでしょう。義母は慌てた様子で私にそう言ってきたが、私は冷たく義母を突き放した。残念ですが、私を怒らせたお母さんがいけないんですよ。今までの自分の言動を反省してください。まあ、反省したところで私は一生許さないですが。そんな。そう言って膝から崩れ落ちる義母。私はそんな義母を横目に呼んでおいたタクシーに乗り込んで、おばの家へと向かった。おばは、大変だったね、と私をねぎらってくれた。おばの家はタワマンで広くて、ものすごく快適な家だった。それから出産まで平和に過ごし、私は無事に赤ちゃんを産んだ。生まれてきたのは、ものすごく可愛い女の子だ。おばも天使みたいねと目を輝かせながら抱き上げていた。そして少し経ってから夫が帰国してきた。のぞみ、
待たせてごめんな。空港で私に抱きつく夫。そして娘を見て感動していた。この子が俺たちの娘か。かわいいな。娘との対面に感動した後、夫は義母のことについて謝ってくれた。まさか、母さんがあんなひどい人だと思わなかったよ。本当にごめん。もう二度と会わないようにするから。これからは、俺たち親子3人だけで幸せな日々を過ごしていこう。夫がそう言ってくれたので私は力強くうなずいた。それからおばはなんと、あのタワマンの家を私に譲ってくれた。もともと不動産投資などで活用しようと思っていたらしく、だが管理がめんどくさいのと海外に移住したいという気持ちが出てきたらしく、持て余していたそうだ。思わぬ形で快適な家が手に入り、さらには夫も戻ってきて、とても幸せな生活を送れそうですごく嬉しい。ちなみに義母についてだが、あれから夫の仕送りがなくなったことで、かなり貧しい生活を送っているらしい。また、自分の息子から縁を切られたことがショックで塞ぎ込んでいるらしく、まるでホームレスのような見た目になっていて、近所の人も寄りつかなくなっているんだとか。まあ私にはもう関係のないことだが、今まで自分が傍若無人な態度をとってきた罰が当たったのだろう。一方、私は夫と娘と家族仲良く、幸せな日々を過ごしている。仕事にも復帰したので、公私ともに充実させながら楽しく人生を生きていきたいと思う。お役御免だからさっさと離婚しろ。あ、俺の退職金3000万は全額俺のものだからな。まったく、何を言い出すかと思えば。お前が悪いんだぞ。家事をサボったり言うことを聞かなかったりして生意気な嫁だったんだからな。わかったわ。じゃあ離婚届用意して。私の名前はのぞみ、68歳の主婦。私は3歳年下の夫のあきらと45年も連れ添った。今まさに私たちは離婚の危機にある。まあ、お互いどうやら危機とは思っていないようだが、私と夫の出会いは職場だった。私が就職した会社に、高校を卒業したばかりの夫が入社してきたのだ。私はすでに数年そこで働いていたので、教育係として夫を指導することになった。夫はとてもイケメンで私好みの顔をしていた。年下として可愛い一面もあり、母性本能をくすぐられた。そして自然と交際がスタートし、しばらく経った頃に私が妊娠していたことが判明した。それがきっかけで私たちはできちゃった婚することに。その後長女が生まれ、私たちは親になった。20歳と23歳の若い親だったが、私が専業主婦となり、娘の子育てを中心的に家のことは頑張った。夫は娘を溺愛していて、この子のために俺は仕事を頑張る。などと言って張り切っていた。今思い返すと、あの頃が一番幸せだったかもしれない。長女はすくすくと成長していき、そして長女が4歳の時に長男が生まれた。女の子と男の子それぞれを持つことができ、とても楽しい日々を送ることができた。娘はお絵かきや本などに夢中になり、息子は野球などのスポーツや運動に夢中だった。バレエ教室とかそういう月謝が高い習い事はさせてあげられなかったが、新しい本を買ってあげたり、地元の少年サッカーチームに入れてあげたりはした。そんなこんなで毎日目まぐるしく忙しい日々を送っていたから、子供たちが大人になるまであっという間だったと思う。私は主婦として自分でも褒めてあげたいほど頑張ったと思う。毎日家事をすべて自分でやって、子供たちと夫のお弁当を作り夜ご飯を用意した。娘と息子はそれぞれ部活に入っていたので、車を出してあげなきゃいけない時も私がすべて送迎した。夫はちゃんと仕事をして稼いでは来てくれるものの、家のことは一切しない人だった。
ゴミを出してくれたことも一度もないと記憶している。きっとゴミの分別とかいきなりやれと言われてもわからないのではないかと思う。まあ、横柄な態度を取る人ではなかったから、そこはまだ助かったけど。そして結婚して22年が経って娘が大学を卒業して就職。その後、結婚して26年が経った頃に息子が大学を卒業して就職。2人の子供を無事社会に送り出せた時はかなりの達成感を味わった。とはいえまだまだ49歳。夫も46歳でまだまだ働き盛りだ。これから人生を楽しむぞという気持ちで、私は趣味を増やしたり旅行に行ったりいろんなことをした。久しぶりに夫婦の時間も取るようになったりして、第二の人生が始まったなと思った。それなりに仲いい夫婦として楽しい時間を過ごしたと思う。ところが、お互いに60歳を過ぎたあたりから何か不穏な空気が流れ始めた。きっかけは些細なことだったと思う。お前ってさ、料理下手なの？え、なんで？いきなり何？だってさ、毎回似たようなメニューのローテーションばかりで、バリエーションなさすぎだもん。それを今さら言うの？あなたずっと文句も言わずに食べてたじゃない。それにあなたの好きなものをなるべく増やしてメニューを考えていたつもりなんだけど。いや、それにしてもさ、もっといろいろとレシピを持っててもいいじゃん。何十年主婦やってんだよ。じゃああなたは一回でも料理をしたことがあった？私は子供たちの世話をしながら毎日料理をしてたんだから。それについてのねぎらいの言葉くらいかけてくれてもいいと思うけど。なんだよ。そうやって怒るなよ。普通に話してただけなのに。私は別に怒ってないですよ。気になった点があったからそこを尋ねただけです。急に敬語になってるあたり怒ってるだろうが。もういいよ。この話はやめよ。自分から言い出したことだろうが。夫はそれ以外でもやたらと家事について不満を言うようになった。拭き掃除が足りない気がするな。なんていうか艶が足りないんだよな。手抜きばっかりだな。もう何十年もここに住んでるから艶が出ないのは仕方ないと思うけど。そうやって何でも消極的なのは良くないぞ。そういう風に柔軟性がなくなっていくんだからな。一体何なのだろうか。夫はやたらと最近私に突っかかってくる。今までは私に丸投げして気にもしていなかった家事に、どうしてこうも口を挟んでくるのか。そしてそれなら自分でやればいいのに、自分では全くやろうとしないのだ。なんだか私は真面目に家事をするのが馬鹿らしく感じ、料理なども適当にすることにした。夫だってもうすぐ定年退職だし、その後にずっと家にいることになるのだから、楽をした状態を慣れさせた方が今後のためだと思った。だがこの私の態度が夫を余計にイラつかせてしまったようだ。おい、なんか晩ご飯のメニュー、質素すぎないか？そう。でも老後のこと考えたらこれくらいになれないといけないと思うわよ。は？ふざけんなよ。退職後にこんな飯ばかり食わせる気なのか？いつもが手の込んだ料理を作りすぎてたのよ。食費もカットできるところはしようと思ってね。ダメだ。お前はサボりたいだけだろう。くそ、なんでこういう時だけは敏感で的確なんだ。主婦失格だぞ。今すぐ作り直せ。それは無理よ。食材もそんなに買ってこなかったし。だったら今から買ってくればいいだろ。ちょっと待ってよ。あなた、最近どうしたの？何か変よ。なんでそんなに私の家事について文句を言ってくるの？今まで甘やかしすぎたと思ってな。厳しくしてるんだ。はあ、意味わかんないんだけど。ここまで来ると本当に理解に苦しむ。
まさか更年期障害とかかな。60歳を超えて怒りっぽくなったのかもしれない。私は久しぶりに娘と息子に会って夫のことについて相談することにした。すでに娘は44歳、息子は40歳になっていて、どちらも結婚して子供もいる。二人とも結婚相手のご両親は私よりも年上で70歳前後だ。お父さんとかは68歳だけど、別に更年期障害とかになってる感じないからな。でも人によって症状が出る年齢も違うしね。でも父さんは家事はしなかったけど、別に嫌な父親って感じじゃなかったもんね。キャッチボールしてもらった記憶とかもあるし、あとはそれくらいかも。全然思い出ないじゃない。家のことや子育ては全部お母さんがやってたもんね。確かにそうだよな。今自分に子供ができて、改めて母さんのありがたみを知ったよ。二人ともありがとう。と、話は父さんのことだったね。浮気でもしてるんじゃないの？知らんけど。ちょっと、あんた、適当な発言で変なこと言わないでよ。お父さんも64歳よ。不倫なんてありえないでしょ。そうか。でもまさかってこともあるし。そうやってお母さんの不安を煽らないの。ごめん。まあ、ただの素人意見だから気にしないでくれよ。気晴らしにいつでも俺のとこ遊びに来なよ。息子もばあちゃんに会えたら嬉しいだろうからさ。私のとこにも来てよ。子供たちが喜ぶわ。ありがとうね、二人とも。子供たちがたくましく、そして優しく成長しているのが嬉しかった。ちゃんと親になってるんだなぁと感慨深くもなった。それにしても息子に言われた言葉は少し気になってしょうがない。そういえば定年間近のおっさんのくせに仕事の帰りがやたらと遅い時がある。もしかしたら、私は念のため興信所に調査を依頼した。すると、まさかの黒だった。相手は50歳の独身女性。さすがに不倫ではないだろうと思っていたが、まさか本当にしていたとは。呆れて物も言えない。もちろん夫に対しては一気に嫌悪感が出た。なんて気持ち悪いのだろうか。息子と娘に報告すると二人とも絶句していた。息子は適当に言っただけなのに、と本当に驚いているようだった。私はもう離婚の意思が固まっていたので、とにかく新しい部屋を探すことにした。今すぐ離婚届を突きつけても、住む場所がないと困るからだ。さすがにこの年齢になると、部屋を探すのも一苦労だった。高齢だと貸したがらない不動産屋が多いのだ。そのためやはり部屋を見つけるのにかなりの時間がかかった。そしてやっとなんとか契約することができ、新しい住居を確保することができた。それはまさしく夫が定年退職を迎えた頃だった。夫が定年退職を迎えた翌日、私は居間に呼び出された。昨日は遅くに帰ってきたようね。退職の祝いに飲んでたからな。誰と？会社の人たちに決まってるだろどうせ不倫相手だろ。ところで話って何？まあ、座れよ。私が席に着くと夫はニヤニヤしながらこう言った。お役御免だから離婚しろ。俺の退職金は当然俺のものだからな。3000万はあるだろうな。まったく、何を言い出すかと思えば。お前が悪いんだぞ。家事をサボったり言うことを聞かなかったりして生意気な嫁だったんだから。わかったわ。じゃあ離婚届用意して。何よ、離婚するんでしょ。いや、お前驚かないのか。離婚だぞ。離婚したいの？したくないの？どっちなの？はっきりしてよ。いや、離婚はしたいけど。
退職金の3000万円だって俺のものになるんだぞ。財産分与はなしってことでしょ。いいわよ。夫はまさか私がすんなり受け入れると思ってなかったのか面を食らっている。じゃあ、はい、離婚届。私は夫から離婚届を受け取り自分の分を記入した。じゃあこれは私が提出するから。そう言って私は荷物をまとめ始めた。今から出て行くのか？行くあてはあるのか？もう別れるのにそんな心配するの？いや、心配というか、やけにあっさりしてるなって思って。私は夫の言葉を無視して荷物をまとめるのに集中した。そして荷物をまとめ終え、スーツケースを持って居間でそわそわしている夫に話しかけた。じゃあ私行くね。おう。あ、そうだ。これ、不倫の証拠写真ね。慰謝料は後日、弁護士を通して請求するから。私が写真をテーブルに置いてそう言い放つと、夫は顔面蒼白の状態になった。じゃあ、さよなら。夫は言葉が出ないのかその場でフリーズしている。私はそれを無視して家を後にした。そして新居へと引っ越した。夫からは何件も鬼のような着信が来ていたが全部無視。弁護士を通して慰謝料を夫と不倫相手に請求してやった。夫はおそらく定年退職した瞬間に私に別れを告げて、不倫相手と再婚するつもりだったのだろう。だから数年前から少しずつ私にイチャモンをつけて、私に別れたいという気持ちを植え付けようとしたのだ。まさか不倫がバレてるとは思わなかったのだろう。弁護士曰く慰謝料を請求され、かなり動揺していたそうだ。ちなみに財産分与をなしにしたのは、私も稼いでいたから。実は私の実家は華道をやっていて、教室も営んでいた。私も幼少期から母に華道を叩き込まれていた。そのため主婦になってから教室で講師をしていたのだ。夫にとってはただの家の手伝いとしか思われていなかったようだが、講師としての仕事以外でも、ホテルに飾るための生け花やイベントに使う成果など、ちょこちょこお仕事の依頼があり、それなりに稼いでいたのだ。子育て中は子供たちの学費に回し、子育てが終わってからは老後のための資金に充てていた。だから相当な額が私の手元に残った。ちなみに元夫は正直な話、全然出世しなかったので退職金はものすごく少ない。口では3000万なんて言ってるけど絶対に嘘。もしかしたら1000万もないんじゃないかな。元夫一人ならなんとか老後を暮らせるかもしれないが、再婚するとなるとカツカツになるだろう。しかも慰謝料もその中から支払うことになるので、さらに苦しくなるだろう。その後、息子から元夫について聞いたのだが、不倫相手から話が違う。慰謝料は払わなくてよくて、あなたの退職金で遊んで暮らせるって言ってたのに。と言われ振られたそうだ。元夫もバカだが、不倫相手も相当なバカだ。あんな男の退職金を当てにしていたなんて。元夫は独り身となり、息子や娘に同居してほしいと頼んだそうだが、二人とも母さんを裏切ったやつがのこのこと顔を見せに来るなと言って追い払い、縁を切ったそうだ。これで完全に元夫は孤独となったわけだ。本当にざまあみろって感じだ。一方、私は新居でつつましく生活をしながら、華道の仕事や趣味を楽しんでいる。私の家は娘の家からも近いので、たまに娘とランチに行ったり、孫たちに会ったりしている。息子も休みの日に孫を連れて顔を見せに来てくれたりするので、寂しい思いは一切せずに毎日充実した日々を送れている。これからあと何年生きられるかはわからないが、一日一日を大切に生きていこうと思う。
うちのマサトを尻に敷くなんて最低よ。ニート嫁のくせに生意気なんだよ。俺の言うことが聞けないなら出て行け。夫に騙されている義母。そして適当なことを言って義母を味方につけている夫。もうこんな奴らに振り回されるのは嫌だ。私ならきっと新しい人生を送れるはずだ。わかりました。この家から出て行きます。私がそう言うと義母は手を叩いて喜んだ。これでやっとエリートなマサトが正当な扱いを受けられるわね。そうですね。やっとですね。私は微笑みながら荷物をまとめ始めた。私の名前はのぞみ、34歳の会社員だ。私には最近付き合っている彼氏がいる。彼の名はマサトといって、私より3歳年下の会社員だ。彼との出会いは合コンだった。イケメンで明るくて話が面白かった彼に私は惹かれてしまった。そして彼は大企業に勤めているらしく、社会人としてもちゃんとしているようだ。彼も私に惹かれたようで、私たちはすぐに2人で会うようになった。その後、付き合うようになり、現在も順調に交際を続けている。彼は優しくて紳士的な人だ。そして大企業に勤めていながらも倹約家で、あまり無駄遣いをしない人だった。私とデートに行っても、割と安い店が多いのだ。私は別に高級レストランとかにそこまで惹かれるタイプではないので、無駄に高価なデートでもてなされるよりも、安いお店でリラックスしながらワイワイする方が好きだ。そういう点も彼への印象が高かったポイントの一つだ。そうして彼との交際を続けていたある日、彼からプロポーズをされた。もちろん私は2つ返事でプロポーズを承諾。彼となら幸せな結婚生活を送れると、そう思って疑わなかった。しかし、この彼との結婚が私にとっての地獄の始まりになるなんて。私と彼はすぐにお互いの親に挨拶に行った。私の親は彼のことをすぐに気に入り、結婚を承諾。そして次は彼のご両親に私が挨拶をする番だ。彼のご両親は温かく私を出迎えてくれた。優しそうなご両親で安心したのだが、私は少し引っかかることがあった。それは彼の母親のことだ。マサトは大手企業で働く超エリートでね。何でもできる素晴らしい子なのよ。息子の功績を称えることは別にいいと思うのだが、なんというか溺愛している感じが少しあった。だが彼の父は至って普通で、ちゃんと社会人になってくれて安心してるよ、と言って、冷静に息子のことを見ているという感じだった。二人とも私と彼との結婚を認めてくれて私は一安心。そして結婚式をして新婚旅行にも行って、私たちは夫婦としての生活を始めた。しかし夫と暮らし始めてから私は驚いたことがある。それは夫の金遣いの荒さだ。夫はデートの時は安い場所で済ませていたのに、自分の趣味のものなどにはとことんお金をかける人だったのだ。ちょっと、これって同じ服じゃないの？色違いで3枚欲しいじゃん。そんなにいる。1枚いくらなの？1枚2万くらいしたかな。それじゃあこの服だけで6万じゃない。もったいないでしょ。何言ってるんだよ。全部欲しかったんだからいい買い物だよ。俺の稼ぎを俺がどう使おうと勝手だろ。いやいや、独身時代ならそれでもよかったかもしれないけど。今は結婚して2人で生活してるんだから、もう少しお金の使い方を考えてよ。私がそう言うと夫はシュンとした。確かにそうだよな。ごめんな、ちょっと配慮に欠けてたよ。夫はそう言って謝ってくれた。よかった。分かってくれて安心したよ。私は夫が話の通じる人でよかったと思ったのだが、
この後、夫は衝撃の事実を告げた。夫婦でお金のことは全て折半になるんならさ、借金も半分こだよな。え、借金。もしかして借金があるの？実はそうなんだ。一体いくらなの？私が緊張しながら聞くと夫は驚きの金額を言った。300万くらい。そんなに？どうしてそんな多額の借金を背負ってるの？いや、リボ払いとかいろいろ使い込んでいたらいつの間にか借金が膨れ上がっちゃって。そう言ってはははと笑う夫。私はクラクラして倒れそうになった。笑い事じゃないでしょ。でもあなた大手企業に勤めてるじゃない。なんでそんなに借金が膨れ上がっちゃうの？実は。夫はさらに驚きの発言をした。夫が働いているのは大手企業ではなく、その大手企業の子会社の子会社らしく、給料もかなり安いらしい。詳しく聞くと夫の手取りは15万円だそうだ。私は本当に気を失いそうになった。あなた、私に嘘をついていたの？いや、そういうつもりじゃ。完全に嘘ってわけではないしさ。私は夫に対してかなり失望したが、それでも結婚したばかりだし、夫のことを完全に嫌いにはなっていなかった。幸い私は中小企業での勤務だったが、役職についていたので、かなり給料がいい方だった。だから私が頑張れば、二人の生活費と借金の返済はなんとかなるだろうと思ったのだ。そうして私は夫の借金を毎月返済することになった。300万の借金なんて早く返してしまいたい。だから私は毎月10万を返済に充てようと考えた。本当ならそのうちマイホームでも建てようと思ったが、そんなことは無理だ。一時的に住もうと思っていたこの部屋は家賃は手頃な価格だし、しばらくはこの部屋で生活をするしかない。私はこれからのことをいろいろと頭で考えながら整理していった。どう計算してもなかなか大変なことには変わらない。夫にももちろん借金の返済は協力してもらって、そして生活費もうまくやりくりしていかなければ。それからというもの、私は節約に励んだ。毎日の献立を考えて、ちゃんと自炊して休みの日は安い八百屋で野菜を買ったりした。私は飲み会が好きだったので、よく同僚と飲みに行っていたのだが、それも控えた。まずは借金を返済すること。それを第一として一生懸命頑張った。毎月10万を出すのはなかなか大変だったが、自分でも本当によく頑張っていると思う。今月もちゃんと10万振り込んだからね。ありがとう、のぞみ。本当に助かるよ。マジで感謝しかないよ。俺絶対にお礼するから。まずは早く全額返しちゃいましょう。こうして返済と節約生活を続けてあっという間に半年が過ぎた。夫も手取りから5万ほど返済に充てていると言っていたし、現在は2人合わせて90万返済しているということだ。でも残りまだ210万もある。気を引き締めて頑張らないと。そう思った時、いきなりインターホンが鳴った。私が出ると、それは宅配業者だった。こんな大荷物一体何が届いたのだろう。サインをして受け取った荷物を見ると、それは夫宛てだった。私は嫌な気分がして、夫の確認をせずに開けて中身を見た。するとそこには男性のブランド物の服やカバンが入っていた。何よこれ。私が驚いていると夫が目を覚まして起きてきた。私はすぐに夫を問いただした。ちょっと、なんでこんなもの買ってるの？あなた、まだ借金残ってるのよ。私がそう怒鳴ると夫はとても嫌そうな顔をした。朝っぱらから怒るなよ。
だいぶいいペースで返済できてるんだから別にいいだろ。ちょっとしたご褒美だよ。ちょっとしてないのよ。こんなに高いものを何点も買って。一体総額いくらしたの？別にいいじゃないかよ。そんなこと気にしなくても。気にするわよ。私は段ボールの中に領収書を見つけたので、それを手に取って金額を確認した。ちょっと。総額30万じゃない。あ、おい、勝手に中身を見るなよ。うるさいわね。こんな無駄遣いしてどういうつもり？30万なんて、あなたがこの半年間で返済したお金と同じ額じゃない。これじゃあ、私が一人で返済しているようなものでしょ。私が感情的になってそのように怒ると、夫もイライラしてきたのか言い返してきた。だからご褒美って言ってるだろ。俺だって頑張って返済に当ててたんだ。息抜きくらいさせてくれよ。理不尽な逆ギレだが私だって負けるわけにはいかない。息抜きの程度が激しすぎるのよ。もう我慢できないわ。これからは私が全部の家計を管理する。あなたのクレジットカードと通帳と印鑑、キャッシュカードも全部預かるから。な、ちょっと待てよ。それはやりすぎだろ。何言ってるのよ。あなたがそうやって返済した分使ってたら、いつまでも借金は減らないんだから。これからは私があなたの給料も管理してお小遣い制にします。夫はずっと文句を言っていたが、私は一歩も引かなかった。結局、夫が根負けして私に全てを託した。私は金庫を買って、そこに夫の通帳などを全て入れた。それからは私が10万、夫の給料からも10万を返済に充てた。夫への小遣いは毎月3万円、残りの2万円は生活費の足しにしている。このペースなら大丈夫そうだ。私は少し希望が見えた気がした。だがそんな生活を続けていたある日、いきなり義母が家にやってきた。お母さん、どうしたんですか？急にやってきて。義母は私を睨みつけている。あんたね、マサトに意地悪をするなんてどういうつもり？意地悪？そうよ。マサトからお金を搾取して、マサトには少ない小遣いで貧しい生活を強いているそうじゃない。私は目が点になった。この人は一体何を言っているのだろうか。だがこの時、私は結婚の挨拶の時のことを思い出した。そういえば義母は夫について大企業で働いていると言っていたのだ。もしかしたら義母も夫に騙されているのかもしれない。私は義母を落ち着かせて正直に話した。実はマサトさんは大企業で働いているんじゃないんですよ。だから給料も低くて、手取りは15万くらいしかなくて。しかも多額の借金を背負ってて。だが私が話し終わらないうちに義母は話を遮った。マサトの言う通りね。あなたのその妄想は何なの？虚言癖もいい加減にしなさい。そんな。私は嘘なんかついていません。そうやってマサトを困らせてお金をむしり取るなんてありえないわ。私はびっくりしてしまった。どうやら夫は私が正直に話すことを想定して先手を打っていたのだ。義母は息子である夫を溺愛しているようだし、息子の言うことの方が正しいと思っているのだろう。私がいくら説明しても聞く耳を持ってはくれなかった。さらに義母は私のことを散々罵倒してきた。マサトから奪ったお金、あんたが使い込んでるんじゃないの？あなた働いていないのに全く家事をしないそうじゃない。それに金遣いも荒いって聞くわ。いやいや、それは私じゃなくて夫ですよ。しかも私はちゃんと会社員ですし。
またそうやって嘘をついてマサトに罪をなすりつけようとする。話の通じない義母に困っていると、夫が起きてきた。あ、母さんもう来てたんだね。マサト、おはよう。今ちょうどこの女に説教をしてたところよ。ありがとう母さん。俺の言うこと全然聞いてくれなくてさ。通帳とかキャッシュカードも取られちゃって困ってたんだ。大丈夫よ。私に任せなさい。必ず取り戻してあげるから。そう言うと義母はまた私の方を向き、思い切り睨みつけてきた。早くマサトのものを返しなさい。うちのマサトを尻に敷くなんて最低よ。義母がそう言うと、夫もニヤニヤしながら乗っかった。俺はお前に容赦しないぞ。俺の通帳やクレジットカードを返せ。ニート嫁のくせに生意気なんだよ。俺の言うことが聞けないなら出て行け。夫に騙されている義母。そして適当なことを言って義母を味方につけている夫。もうこんな奴らに振り回されるのは嫌だ。私ならきっと新しい人生を送れるはずだ。わかりました。この家から出て行きます。私がそう言うと義母は手を叩いて喜んだ。これでやっとエリートなマサトが正当な扱いを受けられるわね。そうですね。やっとですね。私は微笑みながら荷物をまとめ始めた。まさか本気で出ていくと思わなかった夫は途端に慌て出した。おい、本気で出て行くのか。あなたが言ったんでしょ。出て行くわよ。今までご迷惑をおかけしました。私はそう言って頭を下げた。勝ち誇った顔をしながら義母は、今さら謝ったって遅いのよ。と言った。マサトも今度はもっといい女性を嫁にもらわないとね。夫は顔を引きつらせながら、ああ、と言っている。どうやら自分の置かれた状況はちゃんとわかっている様子だ。私はすぐに引っ越し業者に電話をした。明日には来れるみたいなので、すぐに予約した。引っ越しは明日になります。そう。それじゃあ明日はお祝いをしなきゃね。義母はそう言って嬉しそうに帰っていった。夫はその後、私に何度も謝ってきた。俺が悪かった。だから離婚するなんて言わないでくれよ。私は夫が話しかけてきても全て無視して自室にこもった。そして翌日、引っ越し業者が来て私の荷物を運んでいく。夫は青い顔をしながらずっとそれを眺めていた。すると義両親が家にやってきた。これでやっと厄介払いができるわね。喜ぶ義母とは対照的に、義父は怪訝そうな顔をしている。のぞみさん、息子や妻が言っていることは本当なのかい？義父は最後に私にそう聞いてきた。どうやら夫のことを疑っているようだ。私はこの人ならちゃんと話を聞いてくれるかもしれないと思い、すべてを正直に話した。すると義父は驚き、私に謝罪をした。本当にバカな息子とバカな妻が迷惑をかけてすまなかった。あいつにはちゃんと言って聞かせる。のぞみさんが今まで肩代わりしてきた約100万円分のお金は私が君に返して息子に支払ってもらうことにする。そして義父は夫を呼び出した。お前は嘘をついただけでなく、のぞみさんに散々迷惑をかけてどういうつもりだ。この人でなしが。義父の怒声に夫は完全にビビっていた。あなた、なんでマサトを叱るの？うるさい。お前が何でもかんでも甘やかすからこうなったんだ。お前も少しは反省しろ。義母も義父の怒声にびっくりして怯えていた。こいつは大手企業にも働いていないし、借金まみれでその返済をのぞみさんに任せてたんだぞ。そんな。それはのぞみさんの虚言でしょ。
じゃあマサトに真実を聞こうじゃないか。おいマサト、社員証を出せ。え、え、えっと、ほらな、もう嘘をついていることが確実になったぞ。お前のことを信用していた私がバカだった。見栄なのか何なのか知らないが、親に就職先について嘘をつくなんてな。それとも母親が溺愛しすぎて、何でも買い与えるからエリートという設定にしておいた方が都合がいいとか思ったのか。夫は義父の言葉にドキッとしている。どうやら図星だったようだ。情けない男に育って俺は本当に悲しいよ。お前たち、早くのぞみさんに謝りなさい。義父がまともな人でよかった。夫と義母は私に失礼な言動をしたことを無理やり義父に謝らされていた。まあ、もう私は彼らのことを許すつもりはないのでいいのだが、それでも二人が成敗されたのはスカッとした。その後、無事に離婚が成立し、義父から私が返済した100万円分のお金が振り込まれた。元夫と元義母は元義父の指示で、元義父の兄の農家に飛ばされて、現在は厳しい指導のもと、農作業をやらされているらしい。そして寝床と飯を提供する代わりに、二人の給料はすべて元義父に送られて、元夫の借金の返済に充てられているそうだ。本当にいい君だ。一方、私は相変わらず仕事を頑張っており、現在は単身用のマンションで快適に暮らしている。これからも仕事に打ち込んで、さらに昇進を狙っていこうと思う。この人参は形が悪い。このレタスは色が悪いわ。もう、どうしてあなたはちゃんと目利きができないの？本当に使えない嫁ね。そうやって私が買ってきた食材を並べて、一つ一つに文句をつける義母。どうして私がここまで言われなきゃいけないのだろうか。何度も何度も私に食材について文句を言ってくる義母に、私は我慢ならなかった。頭に来た私はとあることを計画した。ちょっとのぞみさん、一体どういうことなの？私の名前はのぞみ、28歳の主婦だ。夫の正人とは結婚して2年になる。私たちは仕事関係で出会い、それから距離を縮めていって結婚に至った。心優しい夫との結婚はとても楽しくて幸せだった。私は結婚を機に寿退社をして家庭に入った。それからは夫のために家事を一生懸命に頑張った。毎日夫のためにお弁当を作り、朝食も夕食も手の込んだものを作った。のぞみが作る料理はどれも美味しいな。家に帰ってくるのが楽しみになるよ。そう。それは嬉しいわ。お弁当もいつも美味しいし、本当にありがとね。そうやって感謝してくれるだけで嬉しいよ。夫は私の家事の頑張りをいたわってくれるので、とてもいい夫だと思う。仕事も一生懸命頑張ってくれて、二人でも十分に生活できるほど稼いできてくれるのでありがたい。私たちはそんな風に夫婦仲良く、とても幸せに暮らしていた。しかし最近、私を悩ませる存在がいる。それは義母だ。義母は結婚の挨拶の時や結婚式の時は普通だったというか、むしろ優しく接してくれていた。だからいい人だと思っていたのだが、どうやら違ったようだ。きっかけは義両親が引っ越しをしたこと。義両親は義実家が古くなって住みづらくなったことをきっかけに、バリアフリーの賃貸マンションへと引っ越した。そして引っ越したことで、前の義実家よりも私たちが住んでいる家に近くなったのだ。それがきっかけで、義母は私たちによく連絡を取ってくるようになった。母さんが遊びに来たいって言ってるんだけど、大丈夫？今から。ちょっとだけでいいからって。そう、まあいいけど。私はいきなり義母が来ると聞き、慌てて着替えて身なりを整えた。
マサト、のぞみさん、久しぶりね。母さん久しぶり。お久しぶりです。実家と近くなってよかったわ。行き来しやすいものね。まあそうだな。お母さん、お茶を入れましたので一緒に飲みましょう。あら、ありがとう。今日は父さんは。あの人は釣りに出かけているわ。そっか。それより元気だったかしら。正月からしばらく来ていなかったじゃない。ああ、ごめんね。仕事が忙しくてなかなか行けなかったんだ。そうなの。てっきり来たくなかったのかと思ったわ。いやいや、そんなこと思わないよ。そう。それならいいけど。そう言って義母は私の方を見た。なんだか私に物申したい様子だ。どうしてそんなことを言い出すのだろうか。私はなんとなく嫌な予感がした。なんだか部屋も汚れてる感じがするわね。のぞみさん、ちゃんと掃除してるのかしら。もちろん掃除はしています。そんなに汚れてるか。結構綺麗だなって思ってたけどな。夫がそうやって言ってくれてよかった。だが義母はそれが気に食わなかったようだ。まあ若い人たちからしたら、そんな気にならないレベルなのかもしれないわね。料理はちゃんとしてるのかしら。マサトに栄養のあるものを食べさせてるの？はい。ちゃんと考えながら作っています。本当に。義母はそう言って私に疑いの目を向けてきた。母さん、さっきからどうしたんだ。なんだかのぞみに対してトゲあるような言い方が多いよ。夫がそう言うと、義母は慌てて笑顔を作った。いやいや、そんなつもりはないのよ。やっぱり専業主婦の先輩として気になるところを指摘したくなっちゃうのよ。のぞみさん、ごめんなさいね。気にしなくていいから。はあ。義母は笑っていたが、その目の奥は笑っていなかった。そして義母は帰っていったのだが、私はなんだかどっと疲れてしまった。結婚の挨拶の時とかはもっと優しかったはずだ。今日のような圧力をかけてくる感じはなかったと思う。もしかしたら今回の義母が本当の義母で、今までは猫をかぶっていただけなのかもしれない。そしてそれから1ヶ月ほどが経った頃、義母から夫のもとに連絡が来た。腰を痛めた。そうなのよ。だからなかなか買い物に行けなくて、それでのぞみさんにスーパーへの買い出しを定期的に頼みたいのよ。家も近くなったし、ついでに買ってきてもらうことくらいいいでしょう。夫は義母からそう言われて、私に相談をしてきた。母さん、結構大変そうなんだよね。もちろん望みが良ければだけど、スーパーの買い出しをしてあげてもらえないかな。私はいろいろと思ったが、それでも腰が痛くて買い物にも行けないのは大変だろう。もしかしたらこの前の義母の態度は本当に大した意味はなくて、本当は優しいのかもしれない。とりあえず私は義母からの頼みを引き受けることにした。わかったわ。週に2、3回くらいなら大丈夫だよ。本当か。ありがとう。じゃあよろしく頼むな。夫はそう言って義母に電話をした。そしてそれからすぐに、私は平日の日中に義母の代わりに買い物をすることになった。まずは義実家に行き、義母に何を買いに行けばいいのか聞きに行かなければならない。お母さんこんにちは。腰はどうですか？私は義実家を訪ねて、義母にそのように聞いた。すると義母はとても冷たい目で私を見てきた。余計なことは聞かなくていいから、早く買い物をしてきてちょうだい。私はいきなり冷たい態度をとってきた義母にびっくりした。わかりました。買い物のリストとかは？私がそう言うと、義母は乱暴に買い出し用の食品を書いたメモを私に渡してきた。それ全部買ってきて。全部ですか？正直言って女性一人ではなかなか持ちきれない量になりそうなほど、たくさんの食材が書かれていた。
何してるの？さっさと買い物に行ってちょうだい。義母は私にびっくりする時間さえも私にあげたくなかったようだ。はい。私は急いで車を走らせてスーパーへ。リストを見ながらカゴに食材を入れていく。どんどん埋まっていくスーパーのカゴに私は圧倒された。義母曰く、大人2人分の食材をまとめて購入するからこの量になるとのこと。言っちゃ悪いが、高齢になってきて私たちよりも絶対に食べる量が少ないだろうに、なぜこんなにも買い込む必要があるのだろうか。そんなことを疑問に思いながら、私は汗をかきながら大量の食材を購入した。ただいま戻りました。遅いわね。あなたいつもそんなにものろまなのかしら。いや、さすがにあの量は時間がかかります。まあ、言い訳をするのね。なんてひどい嫁なのかしら。義母は何かにつけて文句を言いたいのか、ひたすら私のことを罵倒してきた。あなたは容量が悪いのよ。私だったら20分は早く買い物を済ませたでしょうね。ほら、ぼさっとしてないで早く冷蔵庫に入れてちょうだい。自分から怒って私の行動を止めていたくせに、なんて自分勝手なのだろうか。私は嫌な気分になりながら、冷蔵庫に食材を入れていった。じゃあこれで私は失礼しますね。私は早く家に帰りたくてそう言った。すると義母は、ちょっと待ちなさいよと言って私を引き止めた。私は腰が痛いって言ってるじゃない。だったら普通は掃除もしていくのが気の利く嫁なんじゃないの？義母はそのように言って私に掃除をすることも強要してきた。電話では買い出しだけだったはずだ。だがここまで来ておいて掃除を断ったら角が立つ。だから私はその時は仕方なく掃除をした。しかしそのせいで義母は調子に乗ったようだ。その次に義実家に行ったのは3日後だったのだが、その時にも私は家の掃除をさせられた。そしてまた大量の食材を買わされた。しかも私が不満なのが、最初に私が立て替えていることだ。義母はお釣りを盗まれるかもしれないからと言って、買い物を終えてから私にお金を支払うようにしている。だが前回も今回もちゃんときっちりと支払ってくれなかったのだ。前回は、ちょうどお金を下ろすのを忘れててね、と言って全額支払ってくれなかったし、今回はいろいろと出費が重なってるから来月に払うね、と言って全く支払ってくれないのだ。まだ2回しか買い物代行をしていないから、そこまでの金額じゃないが、これからずっとこんな感じだとするとかなりの金額になる。そして3回目の買い物代行でも義母はお金を支払わなかった。さすがに我慢していた私もこれには注意をしなければいけないと思った。お母さん。スーパーで買った分のお金、そろそろ支払ってほしいのですが。あなたがめついのね。ちゃんと払える時に払うって言ってるんだから待ってなさいよ。本当に嫌な嫁ね。こちらからしたら嫌な姑なのだが、どうして一方的にそんなことを言うのだろうか。それとあんたが買ってきた食材、いつも状態が良くないのよ。もう少し目利きの腕を上げなさいよ。このクズが。義母は目を見開いてそのように怒ってきた。まったく、こんな使えない嫁をもらってマサトがかわいそうだわ。私はいきなりそんな風に怒られてびっくりしてしまった。それからというもの、義母は私が買ってきた食材をテーブルに並べて、何か気になるところがあると文句をつけてくるようになった。この人参は形が悪い。このレタスは色が悪いわ。もう、どうしてあなたはちゃんと目利きができないの？本当に使えない嫁ね。そうやって私が買ってきた食材を並べて一つ一つに文句をつける義母。どうして私がここまで言われなきゃいけないのだろうか。何度も何度も私に食材について文句を言ってくる義母に、私は我慢ならなかった。夫に相談をしようとしたが、
夫はその頃繁忙期で出張なども多くて仕事がかなり忙しかった。だからあまり負担をかけたくなかった。だが義母は相変わらず私が買ってきた食材に文句をつけてくる。頭にきた私はとあることを計画した。それはスーパーのお客様の声の紙に姑の名前と住所を書いて投函することだ。義母は常に私が買ってきた食材に文句をつけてきた。だからその声をちゃんとスーパーに反映させようと思ったのだ。今思い返すとちょっと大人げないが、そうしないと気が済まなかった。私は義母からの言葉を一言一句しっかりと書いていった。この大葉、しなしなに乾いてるわね。あんたの肌みたい。このトマトも美味しくなさそう。あんたみたいに売れすぎて価値が下がってるんじゃないの？そんなような義母の私への嫁いびりも内容に書いて、何枚もお客様の声として書いていった。その数は20枚ほどになり、さすがに書きすぎたと思ったが、もう止められなかった。そして私はお客様の声の紙に、義母の名前と住所も記しておいた。ちゃんと意見を言っている人の情報は教えてあげないといけないからね。すると後日、スーパーの店長と本社の社員が義実家を訪ねてきたそうだ。その時はちょうど義父もいたタイミングだったらしく、義母と2人で話を聞いたらしい。スーパーの人は義両親にお客様の声の紙を見せながら謝罪をしたそうだ。お客様から数々のご指摘をいただきました。弊社の商品で不快な思いをしたようで、大変申し訳ございません。スーパーの人から謝られて、義両親はびっくりしたそうだ。お前、どういうことだ？こんなものをたくさん書いていたのか？義父が問い詰めると、義母は慌てた様子で、これは私がのぞみさんに言ったことよ。私は書いていないわ。と墓穴を掘ったらしい。そこで義父はさらに義母を問い詰めた。どうしてのぞみさんの名前が出てくるんだ？そのように義父が言うと、スーパーの店長がおそらくこのことかと言って、義父にとあるお客様の声の紙を見せた。そこには私と絡めて、食材にケチをつける義母の言葉が書かれていた。それを見た義父は大激怒。お前はずっとこんな嫁いびりをしてたのか？それからは義父はスーパーの方たちに帰ってもらい、義母に大説教をしたそうだ。義父から後で聞いたやりとりはこんな感じだ。そして義母は義父に怒られた後に、私に電話をしてきた。ちょっとのぞみさん。一体どういうことなの？あなたなんてことしてくれたの？私はお母さんがあのスーパーの食材にいつも文句を言っていたので、それをスーパーに伝えてよりいいお店になってもらおうと思っただけですよ。私がとぼけながらそう言うと、義母は声を荒げた。ふざけないで。あれはあなたのことが気に入らなくて。なるほど、嫁いびりってことですね。そうよ。大事な一人息子を奪われたんだから、あんたのことが許せなかったのよ。ついに本音を言った義母。そういうことだったのか。私はそっと夫に電話を代わった。母さん、今の発言聞いてたよ。まさと。のぞみにそんなひどいことをずっとしてたなんて、ありえないな。のぞみは母さんからいびられてても、俺が仕事が忙しいからと相談することをためらっていたんだ。俺は母さんのことを軽蔑するし、俺はのぞみを守るために母さんとはもう会わない。もちろんのぞみにも母さんとは関わらなくていいと伝えるよ。親子の縁を切ろう。そんな。待ってよ。いいや、母さんはそれほどまでに許されないことをしたんだ。もしもっと早くに相談されてたら、もっと早く縁を切っていただろう。残念だけど改善の余地はないから、もう俺たちに関わらないでくれ。夫はそう言って電話を切った。そして義父に夫が連絡をしたところ、さらに驚きの事実が判明。なんと義母は腰を痛めてなどいなかったらしい。私をいびるために嘘をついて家事をやらせていたそうだ。
これにはみんな呆れ返ってしまい、義父はとうとう義母に離婚届を突きつけて家を追い出したらしい。義母は泣いてすがりついたが、義父は決して許さなかった。そしてもちろん夫ももう義母とは関わらないと決めている。私たちは義母が突撃して来れないように引っ越しをした。風の噂では、義母は誰からも相手にされず、孤独の状態でパートをしながら古くて安いアパートに一人で暮らしているそうだ。一方、私は平和を取り戻したことで心に余裕ができたのか、妊娠した。夫は大喜びしてさらに仕事を頑張ると意気込んでいる。義父も妊娠の報告を喜んでいたので、子供が生まれたら私と夫と子供の3人で義父のもとへ遊びに行こうと思う。彼女が妊娠したから離婚だ。40歳の不妊ババアはさっさと消えろ。夫は不倫相手の肩に手を回しながらそのように言った。だが彼女はガタガタと震えながらうつむいている。それもそのはずだ。だって彼女は私の。これはどういうことかしら。私の名前は篠田のぞみ、40歳の会社員だ。私は昔から勉強が得意で、難関大学に進学後に外資系の大手企業に就職。海外支店で長年働いた経験もあり、日本に帰ってきてからは本社の部長として責任の立場にいる。そんな仕事漬けの毎日を送る私だが、プライベートも充実していて大事なパートナーもいる。それは夫の正人だ。正人とは大学の同級生で、私たちは21歳の時に交際を始めた。同じ学部で同じ学科だったこともあり、大学に入学してからの3年間はずっと友達として仲が良かった。だからテスト勉強とかも一緒にしてたし、気心が知れた仲だった。それが恋愛に発展したのは、彼から告白をされたからだ。それからは仲のいいカップルとして交際を続け、社会人になってからも付き合っていた。そして私たちが3年ほど社会人を経験して、私が海外支社に5年ほど転勤しなければならなくなったタイミングで、彼がプロポーズをしてくれたのだ。私が海外勤務でしばらく遠距離になるけどいいのかと聞いたら、彼は仕事を辞めてついていくと言った。そこまで本気で私との結婚を考えてくれていることが嬉しくて、私は結婚を承諾。こうして私たちは結婚をし、すぐに海外へと飛び立った。私たちはアメリカへと行き、2人でアパートに住み始めた。私は海外支店でバリバリ働き、夫は現地の日本食レストランでキッチンのバイトで働き始めた。今日もまかないもらってきたよ。やった。エビフライじゃん。美味しそう。夫が飲食店で働いてくれるおかげで、私は夜ご飯を作らなくてもまかないだけで食事を済ませることができた。また休みの日はアメリカのいろんなところに行ったりして、海外での生活を楽しんだ。そしてあっという間に5年の月日は流れ、私たちは日本に帰国。それから私は本社で働き、仕事でどんどん活躍していった。夫は海外で長年飲食店を経験したことから料理が得意になり、日本に帰国してからはレストランのキッチンで働くようになった。私たちはそんな感じで仕事も結婚生活もうまくいっていたのだが、一つだけ問題があった。それは子供ができなかったことだ。私たちはすでに30歳になっていたので、そろそろ子供が欲しいと思っていた。しかし私たちはどんなに頑張っても、なかなか子供ができなかった。不妊治療もしたし、妊活もした。だけど子供はできなかった。結果的に5年ほど不妊治療を頑張ったが、一切子供ができる気配はない。これには私も夫もかなり参ってしまった。どうして私たちには子供ができないのだろうか。自分は女性としての価値がないのだろうか。そんなことも思うようになっていた。結局、
これ以上はお金だったり体への負担が大きいとして、私たちは子供は諦めることに。それからは夫婦二人で過ごしていくことに決めた。社会人になってから私たちは割とすぐに海外に行っていたから、日本を回ることはしていなかった。だからこれからは日本のいろんなところを巡って観光を楽しむことに。現地ならではの名物などを堪能したり、観光スポットに行ったり、とても楽しい時間を過ごした。この先も夫と二人での生活を楽しみながら、幸せに過ごしていくのだろうと思った。私は仕事の方も順調に出世していった。気づけば部長の座について、たくさんの部下を抱えながら一生懸命に働いている。そんな中で、最近入社してきた女性社員に見覚えのある子がいた。あれ？もしかしてゆかちゃん？もしかしておばさん？なんと、新入社員の中に姉の娘がいたのだ。つまり私にとっての姪っ子だ。姉は農家に嫁いで遠方の田舎にいるので、ここ10年くらいは会っていないと思う。だから姪のゆかちゃんと最後に会ったのは、彼女がまだ小学6年生くらいの時だ。でも名前と見た目の雰囲気から、なんとなくそうじゃないかと思った。久しぶりね。姉は元気にしてる？口うるさいんじゃない？久しぶりです。お母さんは本当に厳しいですよ。だから大学からこっちに来て一人暮らしを始めてたんです。そうだったのね。よく私のことを覚えていたわね。なんとなく雰囲気で覚えてました。それにしても、おばさんがこの会社で働いていたなんてびっくりしました。私もゆかちゃんがここに入社してくるなんて、偶然があって驚いたわ。おばさんは事務員とかですか？いや、違うけど。そうなんですね。パートの事務員とかかと思ってました。この会社は若くてイケイケな人が多いじゃないですか。私は彼女の物言いにすごくトゲを感じた。私のようなおばさんはいるべきじゃないと。最後に会ったのは10年前だけど、その時は素直で心優しい子だなと思っていたが、随分と生意気な失礼な子になったな。だがまあ私がしっかりと教育をすればいいか。そして朝礼が始まり、新入社員たちが挨拶をした。メイはなんていうか、ぶりっ子的な感じで喋り始めた。この会社は若くて頼れそうなかっこいい先輩たちが多そうなので、しっかりと仕事を教えてもらって頑張りたいと思います。メイはおっとりとした可愛らしい顔をしているので、男性社員たちは彼女のその発言にデレデレしていた。若くてという言葉になんだかイラッときたが、とりあえずは我慢した。その後、私はみんなの前に立ち、挨拶をした。部長の篠田です。新入社員の方たちはフレッシュさを大事にして、しっかりと先輩たちに仕事を教わりながら、失敗を恐れずに頑張ってくださいね。私の言葉にみんなが拍手をする。メイは目を見開いて私のことを見ていた。そしてやってしまったという顔をしていた。それからお昼休憩のタイミングで、彼女は私のところにやってきた。おば、いや、部長。何かしら？すいませんでした。何のことかしら？私は少し意地悪に聞いてみた。パートの事務員だと思ったとか、若い人が多いとか。失礼なことを言った自覚はあるのね。身内である私だからまだ多めに見たけど、他の人だったり、もし取引先の人とかにそんな態度を取ったらトラブルになるからね。はい、ごめんなさい。とりあえずメイは素直に反省をしたようなので、私は許すことにした。そっか。ゆかが就職した会社って、のぞみが働いている会社だったか。もうお姉ちゃん、忘れてたの？野菜とばっか向き合ってて、興味なかったんでしょ？まあ半分は当たっているわね。
でもあの子の近くにあんたがいてくれて助かるわ。私がいない代わりにしっかりと面倒を見てあげて。うん、わかった。姉との電話で姪のことを託された私は、もちろん他の社員たちと差別をしないようにしながらも、できる限り姪に仕事を教えた。この資料間違ってるわよ。気をつけてね。はい。少しだけ厳しめかなとも思ったが、姪は思っていた以上に仕事ができなかったので、私はできるまで彼女を指導した。姪はいつも元気に返事をしてくれて、ちゃんと私の言うことを聞いてくれている。だがそんな中、私は彼女の本性を知ってしまった。それはある日のお昼休憩の時のこと。私はいつも外食をしているのだが、その日は雨が降っていたこともあり、コンビニで先にお弁当を買っていた。そして給湯室にある電子レンジで温めてから食べようと思っていた。すると給湯室から女性新入社員たちの声が聞こえてきて、その中に姪の声もあったのだ。私は電子レンジを使うだけだから、普通にそっちに向かおうとしたのだが、その時に姪の声でまさかの発言が聞こえてきた。本当にあのババアうるさいんだけど、マジでムカつく。私は耳を疑った。彼女は私のことを言ってるのだろうか。それとも違う誰かのことか。私は内容が気になってしまい、ちょっとだけその場で止まってしまった。すると姪はこのように言った。あいつ、お母さんの妹なんだよね。だからやりづらくて仕方ないんだけど。やっぱり私のことだったのか。てか結婚してんなら、なんで寿退社とかしないわけ。ああやっていくつになっても会社にしがみついて、おつぼねっぽくなるババア嫌いなんだけど。なんてひどい言い方だろうか。そしてそれと同時に私はショックだった。まさか姪にそんな風に思われていたなんて。しかし、それにしても言葉が悪すぎる。実際、彼女はちゃんと丁寧に教えても覚えが悪かったのだ。だからこちらが少し厳しめの態度になるのも無理はない。それなのにどうしてそんなことを言われなきゃいけないのだろうか。姪はその後も、私の前では聞き分けのいい子のようにしていた。だが裏であんなことを言っていると思うと、少し複雑だった。そうして研修の期間も終わり、姪も独り立ちをしなければいけなくなった。だから仕方なく一人で仕事をさせていたのだが、彼女はミスを連発。わからないところを適当にやってしまい、多方面に迷惑をかけていたのだ。これにはさすがに同じ職場のみんなも引いていた。男性陣も、はあ、面倒なことをしてくれやがって、と苛立っていた。私はどうしてこんな仕事のできない子が、ここに入社できたのだろうかと不思議に思った。出身大学はかなりレベルが高いようなので、それでこんなに覚えが悪いのかとちょっと疑問に思ってしまう。私や他の社員は姪の尻拭いに時間を取られ、いつも以上に忙しい日々を過ごした。そんな中、私は夫との関係も少しずつ悪くなっていった。今日も残業。うん、ごめんね。だから晩ご飯は一人で食べてて。はあ、わかったよ。せっかく作ってたんだけどな。ごめん、帰ったら美味しくいただくから。夫は私が残業続きで、帰りが遅くなっているのを不満に思っているようだ。私が家から帰ってきても機嫌が悪そうだし、日によってはすでに寝ていたりもする。そして夫は飲食業なので週末は忙しいのだが、仕事後に飲んでいるのか、週末は夫は深夜に帰ってくることが多い。そんな感じなので、私たちはすれ違うことが多くなっていった。夫婦二人でいつまでも仲良くしていこうと思っていたのに、こんなことになるなんて。そんな中、また仕事の方で姪が面倒なことをするようになった。それは体調不良だと言って、頻繁に仕事を休むようになったのだ。いくら彼女がミスが多くて会社に迷惑をかけているとはいえ、
彼女でもやれる仕事はある。それをこうも何度も頻繁に休まれると、他の人たちへの負担が多くなって結局みんなの残業量が増えてしまう。私は部長として一体どうすればいいのだろうか。公私ともに悩みが絶えない状態で、私は心身ともに疲れていた。そしてそんな中で、ある日夫がとんでもないことをやらかした。それはある日の休日のこと。私は休みで家にいて、晩ご飯も食べ終えてまったりしていた。すると夜23時くらいに夫が仕事から帰ってきた。だが居間に入ってきた夫の後ろに誰か人影が見えた。おかえり、あれ？誰かお客さん？私はそう言って夫の後ろにいた人物を見た。すると、思っても見なかった人がそこにいた。夫の後ろにいた女性は勝ち誇った顔でこちらを見たが、すぐに顔を真っ青にした。夫は私たちの表情に気づくことなく、一人でに話し始めた。この子は俺の彼女だ。彼女。ああ、そして結婚することにしたから。ちょっとあなた何を言ってるの？彼女と結婚？ああ、聞いて驚くなよ。彼女は俺の子を妊娠したんだ。え？俺は責任を取って彼女と一緒にならないといけないだろう。彼女はまだ18歳だしな。18歳。勘違いするなよ。高校も卒業してるし成人もしている。健全な関係だ。それと妊娠したことで俺には問題がなかったことが証明されたな。やっぱりお前に原因があったってことだな。勝ち誇ったような顔をする夫。彼女が妊娠したから離婚だ。40歳の不妊ババアはさっさと消えろ。夫は不倫相手の肩に手を回しながらそのように言った。だが彼女はガタガタと震えながらうつむいている。それもそのはずだ。だって彼女は私の姪なのだから。これはどういうことかしら。ゆかちゃん。私が彼女の名前を言うと夫は驚いた。え、お前ゆかと知り合いなのか？私は思わずプッと笑ってしまった。そうか、あなたたちは結婚してから会ったことなかったものね。ゆかちゃんは私の姪、つまり姉の娘よ。え？夫は目を見開いて私と姪を交互に見た。そんな、二人が親戚？姪は気まずそうに下を見てうつむいている。それとなんで嘘をついているのか知らないけど、ゆかちゃんは22歳で私と同じ会社で働く部下よ。え？夫は次々と自分の知らない事実を聞かされて、かなり動揺していた。ちょっと待てよ。18じゃないって。姪と夫はマッチングアプリで出会ったらしい。そもそも夫が既婚者のくせに、そんなものを使用しているのも気持ち悪い。二人は直接会うようになり、それからはパパ活のようなことをしていたそうだ。パパ活って言うな。俺はお金がない彼女のことをサポートしてあげていただけだ。どっちでもいいわよ別に。あなたは不倫を認めた状態で離婚を要求してきたんだから、当然慰謝料は支払ってもらうからね。それは、まあ仕方ないな。この際ゆかの年齢とかが嘘でも構わない。子供ができたんなら、責任を取らないといけないからな。まあその心意気だけは認めてあげるけど、不倫してたって事実は変わらないからね。あと不妊についてだけど、私は検査では異常が見られなかったから、本来なら妊娠はできると思うんだよね。あまり男性に検査を勧めたり、強要するのは気が引けていたから言わなかったけど、あなたちゃんと不妊の検査をした？え？年齢とかも偽るような子なんだから、DNA 鑑定はしてた方がいいんじゃないの？そんな、ゆかが俺を裏切るようなことなんて。夫は半信半疑で姪を見ている。姪は私が不倫相手の妻だという事実だけでかなり動揺していて、何も喋ることができずにいた。私はそんな姪の前に立ち、はっきりと言ってやった。あなたがやったこと、
姉にも報告するし、会社にも報告するわ。あなたが今まで私のことを裏でめんどくさいババアとか言ってたことは多めに見てたけど、もう我慢できないわ。そもそもあんなに仕事のできない人なんて初めてだし、しかも年齢を偽ってマッチングアプリをしてたなんてひどすぎるわ。たとえクビにならなくても、あなたの居場所はもうないと思った方がいいわね。私にそう言われて、メイは顔を青くしていた。じゃあ分かったらあんたたち、さっさと出て行ってくれる？ここは私名義で借りてるマンションよ。離婚するあなたにはもう住む権利はないから。夫は顔面蒼白の状態で、言われるがままに荷物をまとめて出て行った。それから私は弁護士を通して夫に離婚を要求し、メイと夫に慰謝料を請求。メイの不倫は会社でもかなり問題視され、さらには今まで仕事でミスが多すぎたこと、そしてそのミスの被害が大きかったことから、メイは減給処分の上で地方の部署に飛ばされることが決定した。だがメイはその処分に耐えられず会社を退職した。せっかく就職した会社に数ヶ月しか在籍しなかったなんて、とてももったいないことをしている。まあ自業自得だが。ちなみにメイは田舎を出るために必死で勉強し、東京の難関大学に入るまでは良かったが、入学後は羽を伸ばしまくりでどんどん堕落していったそうだ。そして彼女は自分の魅力を分かっていたから、それを武器にして同級生をたぶらかし、大学の授業にはほとんど参加せずに遊びまくりながらも単位を取っていたそうだ。すっかり努力をしない人間になっていたため、成績も良くて高学歴ということで入社できたこの会社で全く通用しなかったのだ。そしてもちろんこのことは私の姉にも報告。姉は大激怒し、メイを田舎に連れ戻した。今は家の農家を毎日手伝わせ、働いた分はほとんど私への慰謝料に回し、高校生くらいの小遣いだけをメイに渡しているそうだ。ちなみにメイの子供は、やっぱり元夫の子ではなかったらしい。メイは元夫以外ともパパ活をしていたらしく、妊娠をしてしまった時に他のパパたちが一斉に消えたらしく、元夫だけが自分の子供だと信じて一緒になると言ったそうだ。だが元夫の子供ではないと分かったことで、元夫もまたメイの元を去った。姉はメイの子供の世話も一緒にするつもりで呼び戻したそうだ。母親になることで、少しでもメイの性格が矯正されればいいのだが、また元夫は飲食の仕事では慰謝料を支払いながらの生活はかなり厳しいらしく、貧しい思いをしながら、孤独に寂しく借金を返す日々を送っているようだ。一方、私は相変わらず仕事に打ち込み、部長として部下たちをしっかりとまとめられるように毎日頑張っている。公私ともに悩みの種がなくなったので、これからまた仕事もプライベートも充実していってほしいなと思う。家が完成したからには、あんたはもう用なし。息子とは離婚してちょうだい。母さんと住むから、お前は出て行けよ。新築の一軒家が完成した瞬間にこれか。やはり私を利用しようという魂胆だったのか。私は満面の笑みを浮かべてこう言ってやった。喜んで。数日後、顔面蒼白の状態で、私の職場に義母と夫がやってきた。一体どういうことなの？私の名前はのぞみ、34歳の会社員だ。私は現在母と2人で実家に暮らしている。父は数年前に病気で亡くなっており、それからは私が母の面倒を見ながら生活をしていた。母はもともと体が弱く、7年ほど前に足腰を悪くしてから介護生活を送っているのだ。平日の日中は私は仕事があるのでヘルパーさんを呼んでいて、それ以外の時間は私が母の介護をしている。仕事との両立はなかなか大変だが、それでも母のためを思えば苦ではない。今まで私は両親からたくさんの愛情を注いでもらった。
ちゃんと大学まで通わせてくれたし、子供の頃はたくさんいろんな場所に連れて行ってくれたりと、家族での思い出もたくさんある。私はそんな両親に恩返しがしたくて、母が足腰を悪くしてから実家に戻って一緒に住んでいるのだ。のぞみ、いつもありがとね。それと私のせいでいろいろと制限をかけてごめんね。何言ってるのさ。制限なんてないよ。いや、でも介護をしていたら、なかなかいい出会いとかにも巡り合えないでしょ。そんなこと、お母さんが気にしなくて大丈夫だよ。私は焦っていないからね。私はそうやって言ってごまかしていたが、このような生活をしていると、確かに出会いの機会はほぼない。職場の人たちは既婚者か一回り近く年が離れた人たちなので、恋愛対象にはならない。なので本当に出会いに恵まれないのだ。そんな中、私の友人が気を利かせて合コンの場をセッティングしてくれた。私は参加してもきっと相手なんて見つからないだろうなと思っていたのだが、せっかく友人が企画してくれたのだから、参加しないのは失礼だろうと思い、意を決して合コンへ。そして3対3での合コンが始まった。最初はみんなで和気あいあいとしながら話していた。それから時間が経つと、席替えなどをして隣同士で話したりするようになった。その時私の隣に来て話しかけてくれたのがマサトだ。マサトは私と同い年だったので、共通の話題も多くて話してて楽しかった。できたらこの人と恋愛をしたいな。デートとか行けたらいいな。そんなことを考えた。だが私はついうっかり自分のことを話してしまった。それは母の介護を家でしていることだ。おそらく大抵の男性は、その時点で私と付き合ったりするのをためらうだろう。ましてや結婚なんてかなりハードルが高いと感じると思う。実際、父がまだ生きていた時でも、母が介護が必要な状態だと知って振られてしまった経験があるのだ。だからきっと、彼も私の元から自然と離れていくだろう。しかし彼の反応は違った。そうなんだ。大変なんだね。すごく偉いと思うよ。え？だって一人で介護をしてるんでしょ。それってすごく大変だし、尊敬することだよ。そうかな。私はそんな風に褒められたことがなかったので、嬉しくもあり少し気恥ずかしくもあった。だが彼は真面目に私のことを褒めてくれていた。その目に嘘をついている様子はなかった。俺の家はさ、母子家庭だったから、父親がいない状態の大変さはよくわかるんだ。そうなんだ。マサト君もお父さんはもう亡くなってるの？いや、俺の場合はさ、父さんが不倫しちゃって親が離婚したんだ。そうなんだ。びっくりしちゃうよね。いや。いいんだよ。別に気にしていないしさ。俺は母さんと二人で生活してて楽しかったし、幸せだったからさ。そうなんだ。私たちはお互いの深いところを話したことで、一気に距離が縮まった。そして連絡先を交換し、デートに行くようになった。それから彼に告白をされて交際が始まった。彼に告白をされた時、私はもし結婚を視野に入れてくれているのなら、私には母の介護があるので、それを踏まえた上でお付き合いを考えてほしい、と言ったのだが、彼はもちろん、ちゃんと考えた上で告白をしたよ、と言ってくれたのだ。私は彼がとても信頼に値すると思いながら交際を始めた。彼は交際を続けながら、私の母のことを気遣ってくれて、私の実家で食事をしようと言ってくれたりもした。結婚もまだしていないのに、そうやって私の都合や母のことを考えてくれて、私はどんどん彼に惹かれていった。母も彼のことを優しくていい人だと言って気に入っていた。マサトさん、のぞみと付き合ってくれてありがとうね。この子は私の世話で忙しくて、恋愛をする暇もなかったから。いえいえ、
僕の方こそのぞみさんが付き合ってくれて感謝してるんですよ。彼と母が笑顔で会話をしているのを見て、私は嬉しくなった。そして私たちは交際を続けて1年が経った頃に結婚することに。私はまさか結婚できるとは思わなかった。でも母のことも受け入れてくれるマサトとは、絶対に幸せな結婚ができると思った。結婚式を挙げた時は母はとても喜んでくれて、職場の人たちや友人たちも私の結婚を祝福してくれた。そして私は彼と2人で住むと思ったのだが、彼はなんと母との同居を提案してくれたのだ。本当にいいの？もちろんだよ。結婚するって決めた時から考えていたことだから。ありがとう、マサト。私は本当に嬉しかった。私はもともと結婚したら、できれば実家の近くに住んで、母の介護のために、実家と夫と住む部屋を行き来することになるだろうと思っていたからだ。それが夫はいきなり同居を提案してくれたのだ。母にそのことを話すと涙を流して喜んでいた。本当に素敵な人と出会えてよかったね。こうして始まった同居生活。夫と新婚生活感を味わいながら、母の介護もすることができて、私としてはすごく幸せだった。夫は重いものを持ったり、車椅子を運んでくれたりと、男手が必要な時に積極的に動いてくれて本当に助かった。そうして3人で家族仲良く幸せな生活を過ごしていたのだが、2年ほど経った頃に母の具合がいきなり悪くなってしまった。今までは家で介護をすれば一緒に暮らせたのに、入院が必要な状態になってしまったのだ。だが母ももう70歳近くだったので、少し覚悟はしていた。それからは私は毎日母のお見舞いに行った。夫も仕事が早めに終わった時などは、一緒にお見舞いに来てくれた。のぞみ、今までありがとうね。マサトさん、のぞみのことをよろしくね。お母さん、そんなもう亡くなっちゃうようなこと言わないでよ。そうですよ。もっと長生きしてもらわないと。ありがとう。そうやって優しくしてくれて嬉しいわ。私はなんとなく嫌な予感がした。母の話し方は最後を覚悟しているような感じだった。私はそれからは会社に事情を説明して、もし万が一の場合は有給を取らせてほしいことを伝えた。できればそんなことにはなってほしくないと思ったのだが、嫌な予感は当たるものだ。母は1週間後に容体が悪化し、そのまま息を引き取ってしまった。私は母の死をとても悲しんだ。夫はそんな私を慰めてくれて、そして冷静に葬儀の手配や準備を進めてくれた。そのおかげで私は無事に母を見送ることができた。葬儀が終わってからも私はすごく悲しくて、心にぽっかりと穴が開いた気分だった。のぞみ、お母さんの分も俺たちが幸せに暮らそう。ゆっくりでいいから、元気を取り戻してくれな。うん、ありがとう。夫はそうやって優しく寄り添ってくれた。私は少しずつ時間をかけて心の傷を癒していき、元気を取り戻していった。私は本当に優しい男性に巡り会えたと思う。だがそれは私の大きな勘違いだった。私が夫に対して違和感を感じ始めたのは、母が亡くなってから3ヶ月ほどが経った頃だ。私が少し元気を取り戻し始めた時に、夫は義母をよく家に呼ぶようになった。のぞみさん、元気になったかしら。辛いでしょうけど前を向いてね。お母さん、ありがとうございます。義母は私に優しい言葉をかけてくれていたのだが、頻繁に家にやって来られて少し困っていた。母さん、今日も晩ご飯食べていきなよ。いいわね。そうさせてもらうわ。義母は当たり前のように晩ご飯を食べていき、さらには泊まっていくことも多々あった。たまにならいいのだが、週に3回のペースでやってくるのだ。それじゃあほぼ同居しているようなものだ。
しかも義母はその際にかかった食費とかは一切払ってくれない。夫が払わなくてもいいと言っているのかもしれないが、それでも家計から出しているから、結局私が出しているようなものだ。そしてそんな中、夫がついにこんなことを言い出した。母さんも呼んで、ここで一緒に暮らさないか。え、お母さんと。ああ。だってここに二人きりだとちょっと広いだろ。だけどのぞみが相続をしたわけだし、ここを手放すわけにもいかないしな。でも俺は母さんが若い時に生まれたから、母さんもまだ65歳だけど、それでもいつ何が起きてもおかしくないからさ、心配なんだよ。母さんも家事は任せてって言ってるし、俺たちが働いて母さんが家事をしてっていう風にすれば、みんな幸せで快適な生活を送れると思うんだ。マサト。私はこの時、夫の言葉に納得してしまった。そして義母との同居を認めてしまったのだ。それでも義母は別に嫁いびりとかをしてくることはなかったし、家事もしっかりとやってくれて本当に助かった。仕事から帰ってきて料理がすでにできているのはありがたい。義母は同居中も優しかったし、夫と3人で食事をしながら会話をするのは楽しかった。私はすっかり義母のことを信頼してしまっていた。そんな中、義母と夫はこんな提案をしてきた。この家も古くなってきたし、新しく建て直さないか。え、これから先、俺たちはずっとこの家に住むだろう。子供だってできるかもしれない。だったら新しくて綺麗な家に住んだ方がいいと思うんだ。私もそれがいいと思うわ。あなたが幸せで気持ちよく過ごせていることがご両親の願いだと思うからね。義母と夫にそう言われて私も同じ気持ちになった。母も父も私の幸せをいつも願ってくれていた。夫と義母が言うように、家を建て直して新しい部屋に住むことは私の幸せにつながるかもしれない。そう思い、私は2人の提案に乗った。それから夫と不動産屋を探し、部屋の間取りやら何やら詳しく話し合った。義母も一緒になって意見を出してくれた。そして実際に着工に入った。家が完成するまでは、仮住まいとして賃貸マンションで3人で暮らした。あっという間に月日は流れていき、家が完成するまであと1ヶ月ほどに。私たちはワクワクしながらその日を待っていた。だがそんな時、私は義母と夫の思いがけない会話を聞いてしまう。きっかけは私が仕事の残業がひどかったことだ。私は残業後に家に帰ったのだが、そこで耳を疑うような発言を聞いてしまったのだ。思っていたよりも早く計画が済みそうだな。そうね。あのバカ嫁を追い出した時、一体どんな顔をするのかしらね。早くゆかも呼んで、3人で一緒に暮らしたいよ。私は耳を疑った。夫の発言は、私以外の女性と関係を持っているような発言だ。私は彼らの会話を聞いたことをバレないように、もう一度玄関のドアの鍵を開け閉めした。すると私が帰ってきたことにようやく気づいたらしい。さっきまでの2人での会話の雰囲気は消え、私に優しくするいつもの2人に戻った。私は彼らに対して不信感を募らせていたが、それでもすでに家の建て直しは始まっていたので、それを止めることはできなかった。そしてそれからしばらく経って、家が完成した。私たちは早速仮住まいの家から新居へ。新居は外観からかなり綺麗で美しかった。内装も家に入ってみたのだが、とても綺麗で新しくてすごくいい家だった。夫も義母もとても感動して喜んでいた。すると義母と夫は私の方を向いて、突然にやりと笑い出した。家が完成したからには、あんたはもう用なし。息子とは離婚してちょうだい。いきなりそのように言ってきた義母。そして夫もそれに同調した。母さんと住むからお前は出て行けよ。夫はそう言って、私に記入済みの離婚届を突きつけてきた。
新築の一軒家が完成した瞬間にこれか。やはり私を利用しようという魂胆だったのか。私は満面の笑みを浮かべてこう言ってやった。喜んで。そして私はすぐに離婚届を受け取った。義母と夫は私がおとなしく引き下がったことに驚いていたが、どうしようもないと降参したと勝手に思ったようだ。まんまと騙されてくれてよかったよ。俺はな、合コンの時に初めてお前と話した時からこの瞬間を待っていたんだよ。お前は当時すでに介護が必要な母親と二人暮らしだったからな。そこでお前が相続した家に俺と母さんが移り住んで家を建て替えれば完璧だってひらめいたんだ。俺って天才だろ。私はとことん呆れてしまった。そんなことを何年も前から計画していたのか。義母はそんな夫を褒めたたえていた。本当に最高の息子だわ。これで老後も快適に過ごせるわ。そのようにニヤニヤとしている二人。だが夫と義母はまだ知らない。私がすでに先手を打っていることを。私は荷物を持ち、そのままその場を去っていった。それから私はとある場所へ。それはマンションの一室。実は私はすでに賃貸マンションの部屋を借りていた。だから初めからそこへ移り住む予定だったのだ。夫と義母はこれから自分たちの身に起こることに驚くだろう。二人のそんな姿を考えると、ちょっと笑ってしまった。数日後、顔面蒼白の状態で、私の職場に義母と夫がやってきた。電話とか来るかなとか思ったら、まさかのいきなり職場に突撃してきたので、それにはさすがの私も驚いた。一体どういうことなの？なんで俺たちがあの家を追い出されなくちゃいけないんだよ。そのように怒鳴り散らす夫と義母。だが私は冷静に返した。あの家も土地も私のものじゃないですか。だから売るのは私の自由ですよね。私がそう言うと、二人は絶句していた。そんな。あの家は夫婦の共有名義で買ったんじゃ。あなた、何にも話聞いてなかったのね。あなたの稼ぎが少なすぎるから、私の名義で購入することにしたんじゃない。だからあの家も土地も私のものなの。そんな。ようやく二人は状況を理解したようだ。のぞみさん、私たちが悪かったわ。だからまた3人で暮らしましょう。そうだよ。俺たちは夫婦なんだし、それにお前にはもう身内がいないんだから、俺と母さんと家族としてまた幸せに暮らそうよ。何言ってるの？あなた離婚届を突きつけてきたの覚えてないの？あれはもう提出したんだから、私たちはもう赤の他人よ。それとあなたが不倫している証拠も入手してるから。え？慰謝料については弁護士を通しておいおい請求させてもらうわ。そんな。ちょっと待ってくれ。待たないわ。ここは私の職場なんだから、出て行ってちょうだい。私は警備員を呼んで二人を追い払ってもらった。元夫と元義母は顔面蒼白の状態で、警備員に外に連れ出された。その後、元夫と不倫相手に弁護士を通して慰謝料を請求した。元夫はただでさえ給料が少ないのに、借金が増えて大変なようだ。さらには新居が手に入らなかったので、不倫相手からも話が違うと言われて振られたそうだ。元夫と元義母は、あの後ボロいアパートに二人で暮らしていたそうだが、毎日喧嘩ばかりしていて、近所迷惑で家を追い出されたという噂を聞いた。今はどこにいるのかは知らないし興味もない。一方、私は単身用の賃貸マンションで平和に快適に過ごしている。建て直した家はかなりの高値で売れて、マイナスどころかプラスで利益を得ることができた。そのお金は大事に取っておいて、老後の資金の足しにでもしようと思っている。恋愛はしばらくいいので、今は仕事にどんどん打ち込んでいこうと思う。お母さんのすべてが大嫌いなんですよ。私と夫でこの家に住むから、すぐに出て行ってください。
長男嫁はそう言って私のことを追い出そうとしてきた。この時、私はとあることをひらめいた。わかりました。それじゃああとはよろしくね。私はそう言い、この家を手放すことにした。私の名前はのぞみ、70歳の主婦だ。夫と結婚してもう40年以上が経ち、息子と娘も自立して家庭を持っている。長女一家は地方に住んでいて、正月や盆の時期にみんなで来てくれて私や夫に元気な姿を見せてくれる。一方で、長男一家についてだが、あまり実家に顔を見せに来ることはない。というのも長男は外資系の企業に勤めていて、海外出張が多いからというのが理由の一つだ。短期の出張もあれば長期になることもあるようで、今も1年間のアメリカ出張に行っているそうだ。英語なんてからっきしだった私と夫に、このような頭のいい子が生まれ育って驚きながらも、顔がなかなか見れないことで、ちゃんと元気にやっているのかと心配にもなる。そんな長男には嫁と娘がいるのだが、いつも出張の際は単身赴任の状態で一人で海外に行っているらしい。嫁は長男についていこうとはしないらしく、そのうち自分たちの子供が学校に通う年齢になってしまったから、余計に海外での長期滞在時に呼ぶことが難しくなったそうだ。そのように長男はかなり忙しいため、実家に帰ってくることもほとんどできない。2、3年に一度くらい帰ってこれればいいほどだ。長男がいないと嫁は一切顔を見せに来ないので、孫に会えるのも長男が帰ってくる時くらいだ。気づけばあっという間に月日は流れていて、孫もすでに高校1年生になっている。最後に会ったのは中学1年生の時だから、今はどんな雰囲気なのかわからない。そのくらいの年齢の子はたった1、2年で別人のように変わるから、今街中ですれ違っても気づかないかもしれないな。そんなことを考えていた時、いきなりインターホンが鳴った。誰だろうと思いながら玄関を開けると、そこには長男嫁のゆかが立っていた。あら、ゆかさん、久しぶりね。一体どうしたの？今日はお母さんたちにお願いがあってきたんですよ。お願い。私はなんだか嫌な予感がした。今まで顔を見せにも来なかったのに、いきなり来てお願いがあるなんて面倒ごとに決まっている。仕方なく私が家の中に入れようとすると、後ろに若い女性の姿が見えた。あれ、そちらはと言っている最中に誰だかわかった。もしかして舞かい？舞とは長男夫婦の娘、つまり私の孫だ。私がそう聞くと彼女はこくりとうなずいた。まあ、随分と大きくなったわね。元気にしてたかい？うん。孫は心なしかよそよそしい雰囲気だった。まあ久しぶりに会ったし、ちょうど思春期だから、そういう感じになるのも当然かもしれないな。とりあえず上がってちょうだい。私は孫の顔を数年ぶりに見れたのが嬉しくて、すぐに2人を家の中に入れた。そしてお茶を用意して2人のもとへ持っていく。夫も久しぶりに孫に会えて嬉しそうで、私がお茶を用意している間、ずっと孫に話しかけていた。そんな中、私が席に着くと長男嫁が口を開いた。早速本題に入っていいですか？一切笑うことなくそういう長男嫁に、私も夫も少し顔がこわばる。一体何を言われるのだろうか。すると長男嫁は驚きの発言をしだした。これから2、3ヶ月ほど、娘をここに住まわせてあげてください。え、どういうこと？私は頭の理解が追いつかなかった。なんと長男嫁は孫を2、3ヶ月も預かるように私たちにお願いをしてきたのだ。いきなりそんなことを言われても困るんだけど。孫は長男嫁が話している時に、下を向いてうつむいていた。
この子はちょっと私には目に余るというか、なんというか、つまり、私は一旦子育てから解放されたいんです。そんな。自分の娘の世話を放棄するようなことをどうして。私がそう言うと、長男嫁は私をぎろりと睨みつけた。お母さんにはわからないでしょうね。私が一人でこの子を育てるのにどれだけ苦労しているのかを。この子はものすごく手のかかる子なんですよ。それなのにマサトさんはいつも海外出張で家にいないし。だから私、少し疲れちゃったんです。ちょうど今から2ヶ月ほどこの子は夏休みですし、私にも子育ての長期休暇をください。長男嫁が畳みかけるようにそう言ったので、私も夫も圧倒されてしまった。だが確かに子育ての大変さは私もわかるし、そしてそれについての感じ方の程度は人それぞれだ。もし長男嫁が本当に精神的に参っているのなら、少し休んだ方がいいと思う。まあ、本人の前で手のかかる子だとか、自分が子育てに疲れたなんていうのはどうかと思うが。舞はどうなの？これから2、3ヶ月も私たちと暮らすことになってもいいの？私がそのように聞くと孫はこくりとうなずいた。本当に了承しているのかは疑問に思ったが、このままでは長男嫁は何度も来て私たちにお願いをしてきそうだったので、引き受けることにした。こうしていきなり始まった孫との同居生活。長男に連絡をすると、そんなの聞いていないと驚いていた。マサト、あなたゆかさんとはちゃんと話し合っているの？なんか子育てに疲れたから休みたいって、切羽詰まった様子で言ってきたのよ。そんな、俺はいつも変わりはないか、困っていることはないかって聞いてるけど、何にも問題ないって言われてて。もしかしたらゆかさん、うちに溜め込んで本音を言えなかったのかもしれないわね。そっか。海外出張が多いから、直接話せる機会が少ないのは仕方ないかもしれないけれど、ビデオ通話とかしてちゃんと話したら。もっと積極的にユカとコミュニケーションをとってみるよ。とりあえず、舞はこのまま私たちが少しの間面倒を見るから、ゆかさんのことを休ませてあげて。ああ、本当に母さんたちにまで迷惑をかけて悪かった。長男はとても申し訳なさそうにして反省していた。実際に長男が悪いのか、長男嫁の性格が面倒なのか、現時点では判断しかねるところだが、夫婦になったからにはうまくやってほしいし、私に協力できることがあるなら協力してあげたいと思う。それから1、2週間ほどが経ったが、孫はとてもいい子で礼儀正しい子で、長男嫁が言うような手のかかる子ではないと思った。いただきますとかごちそうさまは必ず言うし、おはようとか行ってきますとか挨拶などもちゃんと言う。食べ終わった食器は必ずシンクに下げて、なんなら食器洗いを手伝ってくれたりもするほどだ。最初はよそよそしい態度で私たちと話していたが、すぐに昔のように打ち解けて、笑顔を見せてくれるようになった。むしろ長男の方が反抗期とかあって大変な頃があったなと思ってしまったほどだ。そんな感じなので、私はもしかしたらというか、やはり長男嫁の方に何か問題があるのかなと思い始めた。舞、お母さんは家ではいつもどんな感じなの？私がそのように聞くと、孫は少し寂しそうな顔をした。なんていうか、私と一緒にいるのが退屈というか、いつも機嫌が悪いよ。そうなの。最初は私が何か母さんの機嫌を損ねるようなことしたかなって不安になって、頑張って喜ばせようと家事を手伝ってみたり、勉強を頑張ってテストでいい成績を取ったりしたんだけど、全く母さんの態度は変わらなくて、お前がいるから私は自由になれないなんて言われたこともあるよ。そんなことを言われたの？私も夫も孫から聞かされた衝撃の事実に驚きを隠せなかった。長男嫁は精神的に何か問題があるのかもしれないとさえ思うようになった。私たちはまず最初に孫を励ますことにした。舞、
あなたには何の問題もないからね。そうだぞ。お前はマサトよりも手のかからない。とてもいい子だぞ。お父さんよりも。そうよ。あなたのお父さんが反抗期の時とか、本当に大変だったんだから、それに比べたら、舞は本当に心優しくて気遣いのできるいい子だよ。ありがとう。おばあちゃん、おじいちゃん。孫はそう言って涙を浮かべていた。思春期に母親から心ないことを言われたら、誰だって自分に自信が持てなくなってしまうだろう。これはちょっと一大事だと思い、私と夫は早急に長男に知らせることにした。マサト、忙しいのにごめんね。どうしたの母さん。実は舞がこんなことを言っていてね。そんな。孫から聞いた話を伝えると、長男は驚いていた。あいつ、問題ないって言ってたのに、問題だらけじゃないか。ちょっとゆかともう一度話してみるよ。長男はこの前の電話の後に、長男嫁と時間を作ってビデオ通話をしようとしたらしい。だが向こうから忙しいからとそれを断られてしまったそうだ。それでも食い下がると、少しだけ電話をすることができたそうだが、その時にも何も問題はなくて、ただ自分が少し休みたいと思っただけだと長男嫁は言ったそうだ。それ以上は話を聞くこともできず、結局電話は終わってしまったらしい。その話を聞いて、なんだか怪しいと思った。長男嫁は何かを隠しているのではないだろうか。マサト、ちょっと提案があるんだけど。私があることを提案すると、長男は驚きながらも賛同した。それが一番手っ取り早いかもね。手間をかけさせて申し訳ないけど頼むよ。わかったわ。それから私はすぐに行動に移して、結果を待った。その間にちょうど2ヶ月ほどが経ち、孫の夏休みが終わる頃だったので、長男嫁に言っと来てもらった。約束の期間が過ぎたけど、休暇は十分に取れたかしら。私がそう言うと、長男嫁はため息をついた。まだまだ全然足りないですね。でも、もうすぐ舞の学校も始まっちゃうわよ。じゃあここから学校を通わせてください。そんな、そこまで自分の子供を邪険にする必要ないんじゃないの？舞が言ってたわ。自分がいるから自由になれないって、母親に言われたって、実の娘にそんなことを言うなんてどういうつもり？あまり人の子育てについてとやかく言う気はないけれど、あなたがやっていることは良くないと思うわ。私がそのように言うと、長男嫁は逆ギレをした。本当にうるさい。あんたに何がわかるのよ。マジでめんどくさい。私帰りますから。ちょっと待ちなさいよ。舞のことはどうするの？いらないわよ。あんたたちにあげる。はあ。私はそのような発言をする長男嫁に心底腹が立った。だが長男嫁はさっさと帰ってしまった。もしかしたらひどいことを言ってくるかもしれないと思い、孫に家を空けるように言っておいてよかった。あんな発言を聞かされていたら、ショックで立ち直れないだろう。私は長男嫁の発言を受けてとあることを決意した。それは孫と長男と一緒に住むための家を購入することだ。私も夫も基本的に倹約家でつつましい生活をしていた。だから安い家賃のアパートに住んでいたのだが、そろそろ体にガタが来そうだし、バリアフリーでもう少し交通の便がいいところで住もうと考えた。善は急げと言わんばかりに、すぐに不動産屋へ行って、夫といろんな家を見た。すると新築でとてもいい条件のマンションの部屋を発見。それは家賃が月25万のバリアフリーの高級マンションだった。部屋数もかなりあり、孫と長男を呼んでも問題ないくらい広い。私はすぐにマンションを契約、そして孫と夫と一緒に移り住んだ。夫も孫も新築のきれいで広い部屋を見て喜んでいた。
だがそれから1ヶ月ほど経った頃、長男嫁がいきなりやってきた。ちょっと、この家どうしたんですか？前に住んでいたボロアパートに行ったらいなくてびっくりしたんですけど。こんな豪華な家に引っ越しているなんて、どうして教えてくれなかったんですか？鬼の形相で怒る長男嫁。だってあなた、私たちに舞を預けて関わろうとしてこなかったじゃない。舞は高校だってここから通っているし、問題は何一つ起きてないんだから報告する必要もないしね。私が冷静に返すと、さらに長男嫁は顔を真っ赤にして怒った。ああ、もう腹立つ。お母さんのすべてが大嫌いなんですよ。っていうか、この家は私と夫が住むべきじゃないですか？いきなり何を言ってるの？どうせ舞がいるからって、夫がお金を出したんでしょ。だってそうじゃないと、あんたやお父さんみたいな貧乏人が住めるはずないしね。長男嫁はきっと、私たちが安いアパートに住んでいたからそう思っているのだろう。我を忘れて悪態をついてくるのを見ると、長男嫁の本性はこっちなんだなとよく理解できた。私と夫でこの家に住むから、すぐに出て行ってください。長男嫁はそう言って私のことを追い出そうとしてきた。この時、私はとあることをひらめいた。わかりました。それじゃああとはよろしくね。私はそう言い、この家を手放すことにした。それからは慌ただしかった。長男嫁に家の名義を変更し、私と夫は孫を連れてすぐに引っ越しをした。そして1ヶ月が経った頃、長男嫁から再び電話がかかってきた。お母さん。どうしたのゆかさん。嫌いな私に電話をかけてくるなんて。ちょっと聞きたいんですけど、このマンションって購入したんですよね。なんか家賃25万の督促請求が来てるんですけど。あら、あなた知らないで私から家を奪ったの？そこは賃貸で契約をしてるのよ。そんなこと聞いてないですよ。普通は確認するでしょう。じゃあ、夫は家賃を払ってくれてないってことですか？なんでマサトが出てくるの？だって、この家は夫が家賃を支払ってたんですよね。あなた本当に何も確認しないで名義変更の手続きをしたのね。そのマンションは私名義で契約してたのよ。マサトは何も関与していないわ。どうしてお母さんがこんな高いところの家賃を支払えるんですか？私は会社員時代に貯めたお金で株を始めたの。それは今何十年経ってかなりの資産になったのよ。でもつつましく生きようと夫と決めていたから、配当金だけで質素な暮らしをしていたのよ。おかげで資産は相当な額が貯まっているわ。あれだけ持っていたら信頼できるからと、審査も楽々通ったのよ。それじゃあマサトさんに電話をしてすぐに家賃を支払ってもらわなきゃ。そう言って勝手に長男嫁は電話を切ってしまった。まったく、本当に自分勝手な人だ。私が呆れていると、目の前にいる長男のスマホが鳴った。もしもし、どうしたゆか？あなた。ちょっと相談があるのよ。今、お母さんから譲ってもらったマンションの部屋に住んでいるんだけど、家賃が支払えなくて、それで毎月25万を生活費とは別に振り込んでほしいの。長男がスピーカーの状態で話してくれたので、私たちは長男嫁の発言をしっかりと聞くことができた。残念だけどそれはできないな。どうしてよ。俺はお前と離婚するからな。離婚。いきなりなんでそんなこと言うの？だってお前、不倫してるだろ。してないよ。一体何の話？諦めろよ。もう更新書の調査結果は出てるんだ。実はこれは私が長男に提案したことだった。
長男から同意を得て調査を依頼すると、長男嫁は不倫をしていたことが判明した。そして舞の存在が邪魔で、私たちに押し付けて誰も家に帰ってこないことをいいことに、好き放題やっていたというわけだ。どうせ俺が海外にいることをいいことに、母さんたちから新築マンションを奪って、そこで不倫相手と楽しく生活をする気だったんだろう。だがお前にはもう好き勝手はさせないからな。ちょうど今月の生活費を入れる前でよかったよ。お前とは離婚するし、家賃なんて支払わない。それだけじゃなく、不倫による慰謝料請求をさせてもらうからな。そんな。自分の欲求を満たすために舞を邪魔者扱いして傷つけたことを、俺は絶対に許さないからな。あとは弁護士を通してやり取りをしよう。待ってマサト。長男はそう言って電話を切った。実は長男は私たちの話を聞いて、会社に相談し、日本に帰国させてもらう申請を出していたのだ。そして1ヶ月前に無事に帰国して、日本の本社の方で働けることになった。それから長男と孫と私たち夫婦で、一旦安い賃貸マンションに住んだ後、長男はみんなで住むための平屋の一軒家を建てると言ってくれたのだ。舞、今まで家族を守るために一生懸命に働いてきたが、それだけじゃダメだってようやく気づいたよ。辛い思いをさせて申し訳なかった。私はお父さんが海外に出てバリバリ働いているの、すごくかっこいいと思ってたから気にしてないよ。もちろん一緒に暮らせるのも嬉しいけどね。私と夫は親子仲良く会話をしている長男と孫を見て、微笑ましく思った。ちなみに元長男嫁についてだが、結局家賃が支払えずに、借金を抱えたまま家を出ることになったらしい。彼女は実家のご両親を頼ろうとしたが、厳格なご両親は彼女が助けを求めたのを拒み、自分で何とかしろと言って縁を切ったそうだ。そのため、元長男嫁は多額の借金を背負いながら、安いアパートに一人で暮らしているらしい。一方、私たちは長男が建ててくれた家に移り住んだ。広くてとても綺麗で、これなら問題なく老後を過ごせそうだ。これからも私は自分の家族を大事にしながら、残りの人生を幸せに生きていこうと思う。